皆さんこんばんは。こんばんは。ABC テレビアナウンサーの岩本圭介です。ABC テレビ新人アナウンサーの東留伽です。はい、始まりました。YouTube トラバンチャンネル生配信。はい。今回が4回目の配信になります。私は初めての登場で。私も初めてです。ね。はい。まあでも私は今朝の情報番組おはよう朝日ですの司会を、まあもう5年、6年ぐらいやってるんですけど、はい、その前野球実況ずっとしてましたんで、まあ、野球大好きなんですけど、東さんは野球大丈夫？野球はちょっと今勉強中です。何人でやるかは知ってる。何人でやるか、はい、はい、9人ちっちゃいな声9人、はい、9人でやる。ヒットホームランは知ってる。わかります。盗塁は、はい、スチール。スチールは英語で理解できてる。スチールですね。あ、ヒットエンドラン、犠牲的な。あ、犠牲、あ、まあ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 、まあ、それぐらいのレベルですね。わ、はい、かりました。ちょっとね、今日はですね、この生配信、ね、タイガース現在今ドラゴンズと対戦してまして、はい、さっきボーアがホームラン打ちまして、そう、早速昨日もホームラン出てましたけど、ね、2回のタイガース先制と、はい、非常にいいスタートを切りました。今日もこの生配信なんですけども、今回ちょっと実は初の挑戦ということで、はい、このトラバンチャンネルともう一個見えます、このカッターチャンネルと書いてますけども、実は今日は素敵なゲストをお呼びしているんです、はい、お二方です。まずトラバンチャンネルを代表しまして、タイガースの元4番バッター浜田剛さんです。よろしくお願いします。お願いします。さあ、そしてその横なんですけども、カットボールチャンネルを代表しまして、元ドラゴンズの大エース川上憲伸さんです。よろしくお願いします。いや、これは豪華なコラボですよ、はい、なかなかありませんね。浜中さんも初めてですね、はい、YouTube は。そうですね、この、はい、YouTube での試合中継は初めてです、うん、はい、はい、ね、ボーアっていきなりいい調子で始まりましたけど、フォークボール打ちましたね、うん、ホームランね、ね、調子上がってきましたよね、ボーアもね、ちょっと。そうですよね、はい、はい、今回これ YouTube ですから、浜中さん、地上波で喋りにくいことをいかに出すかっていうのが値打ちになってきますんで。そこ厳しいですね。いきなりもう、はい、まあ、そういうところでだって言わないとね、面白くないじゃないですか。そうなんです、はい、どんどんゴリゴリいきますんで。ゴリゴリ、はい、怖いわ。どうぞよろしくお願いします、はい、お願いします。そして、そう、憲伸さん、ようこそ大阪にいらっしゃいました、はいはい、ありがとうございます。昨日の夜ね、報道ステーション出てらっしゃいましたもんね、はい、出てたような、なんか夢のような、夢の世界のような感じで。いや、大阪は久々ですか。大阪は昨年あの甲子園、ネット甲子園、ここで、ああ、それ以来もう半年、あ、1年か、はい、1年ぶりですね、おお、そうそう。どうですか、ちょっとなんか全体見るとちょっとアウェー感もありますけど、はい、どこアウェーなんですか。よう見てくださいよこれ、はい、全部阪神グッズじゃないですか。いや、だけどまあ阪神って今ほとんど首脳陣の方だとかね、はい、うん、中日、なんか、わ、ま、元中日の方ばっかりなんで、矢野監督をはじめね、ですから、もう全然アウェー感はないんですよ。そうですか、はい、本当ですか。全然、これあのカットボールチャンネルでも今生配信中ですよ、ね、同時に配信、うん、はい、本当にありがたいことで、本当になんか、はい、そういう意味ではアウェー、アウェーじゃないアウェー感がはかなり、はい、だからちょっと、まあ、我々もちょっと座らせてもらいましょうか、はい、ですから、まあ、浜中さんが、中日の悪口を言ってたのをカットボールチャンネルの方は何言うてんねんって言いながら見てますし、ですよね、その逆もしかりですから。いや、でもカットボールチャンネルですよ、みんな人がいいので何でもありですか。本当ですか。勝手に浜中さんって褒めちゃうような人ばっかりです。そこらがちょっとね、どうなのかなっていうところが大丈夫ですか。でも、あの憲伸さん、 YouTube っていつからですか、始めたのは。いつぐらいですかね、 2,3 ヶ月ぐらい前ですかね。そんな最近なんですか。うん、まあ、ちょっとコロナのちょっとね、こういう問題があって、なかなかこの野球が進んでいかないところで、はい、なんかこう自分の今までの、経験したことを、こうこれからの野球少年、はい、プロを目指す子たちに何かこうためになるようにと、そこからですね、始まりは。は、うん、いや、私事ながらですね、実は憲伸さんと同い年なんですよ。えそうなんですか。昭和50年組ですよね。私憲伸世代なんです。いや、そうで僕一回も憲伸世代って言われたことなくて我々誰世代なんですかね。なんかね、高橋由伸だとか、由伸さんね、上原浩二、上原さん、あれ微妙なんですよそれ一個下なのよ本当は。学年で言うと三岡と、ね、大学入る時に三岡とかね、あの辺と一緒なんですけど、はい、なんかまあまあ、今となればもう同級生なの、あの松井和夫。あ、そうですね、いい選手多いですよね。そうなんですよ、結構こう濃い選手は多いかな。すごい、中日の井端さん、そこ忘れちゃいかんね、はい、これは洗い場コンビ。井端選手もそうですけど、あの高橋光信、
あ、光信さん、ね、うん、はあの阪神でもプレーしてました、ね、はい、うん、ね、そうなんですよ、まだまだいますよ他にも、うん、我々世代なかなか YouTube というとね、うん、ちょっと遠い世界のような気もしてましたけど、そうですね、だからそういう意味ではこう、うん、僕もこういう番組が一緒にできるっていうのはね、うん、考えもなかったですね、ちょっと今回はね、トラバンチャンネルも生配信ですので、うん、ちょっともうここだから言えることを健信さんにもバンバン大阪ですから、いやだから余計怖いんですよねなんか久しぶりに甲子園のマウンドに立ったような感じでね、いいですね、いやもう甲子園嫌だったんですか、マウンド、いやだけどね、甲子園はね、あの練習中が嫌だった、練習中が、練習中のヤジとかちょっとした嫌がらせはちょっときつかったんです嫌がらせっていう言葉 なんかあったんですか、まああるんですよ、それなりにちょっとした嫌がらせ、阪神ファンからですか、そうなんですよ、だってね、分かると思うけど、はい、こうドラゴンズのファンの人って探すどこにおるぐらいの あーみたいな感じ、こんだけなんですよ、ね、だ阪神ファンじゃないですか、はい、さ、なんかこう水っぽいの飛んできたりとかね、うん、あのストレッチとかしとったらあの、そんなとそうそう、だけど試合始まるとまあなんかこう意外と甲子園で成績良かったんですよね、はいはい、なんかこう、うん、涼しかったしなんか、はいはい、でその時にこうベンチの後ろからこうヤジを飛ばす人は結構優しかったというかヤジが、あ、うん、そうなんですね、ちょっとまあそのあたりもですね、いかに健信さんが阪神相手に強かったかということもちょっと我々データ持ってますので、今日は、はい、後ほどご紹介するとしまして、はい、現在地上波では ABC テレビで阪神中日を中継中です。で、地上波の中継をテレビでお楽しみいただきながら、ここでしか聞けない話を YouTube でお楽しみいただくというのが我々が今持っている理想です。そうしてください。いろんな事情がありまして、テレビは消さないでください。でもこのまま YouTube でここだけのコアな話をお楽しみいただけたらなというふうに思います。さて、タイガースなんですけども、現在試合は3回の表中日攻撃中で2アウトランナーなし、阪神先発がガルシアで中日先発が福谷の投げ合いだったんですけども、ボーアのソロホームランで阪神が先制、はい、先制、あ、今平田選手が打ちまして、ライトフライ、ガルシア投手が、ね、非常にいい滑り出しでして、3回の表終わりまして1対0と阪神がリードしています。さあ、それでは、両チームのスタメン見ましょうか。まずはタイガースなんですが、阪神今日ちょっと変えてきました。こちらですね、1番センター近本、2番にショート木浪を入れまして、3番ライト昨日打ちました陽川、4番このところ好調のレフトサンズで、5番サード大山、あ、浜中さんちょっとずれてもらえますか、はい、あ、逆、はい、こっちか、ちょっとこっちこエグザイルみたいにやめてこのエグザイル のダンスやめて、どっちかわからんから、はい、ちょっとどこまで行きましたか。5番サード大山、6番ファースト先ほどホームランのボーアで、キャッチャー変えました、7番キャッチャー坂本で、8番にセカンド小畑、非常に若い選手を入れまして、9番がピッチャーガルシア。矢野監督、ここに来て結構思い切った今日はね、うん、オーダー入れ替えですよね。そうですね、まあ、坂本の場合は多分ガルシアとの去年相性が結構良かったっていうのはあるのかもわからないですけど、本当に今日で、ね、セカンドで出てる小畑が初スタメンなんで、うん、ちょっと期待してみたいなとは思いますけどね。楽しみですよね、はい、この後おそらく打席かな、まだ回ってきてない、もう次じゃないですかね、次ですかね、はい、はい、すいません、誰も試合見てないでスタッフ含めてすいません、ちょっと確認します。で、ドラゴンズのスタメンなんですが、見えますかね、1番センター大島、2番ライト平田で、3番レフトアルモンテ、4番ファーストビシエド、5番サード高橋、6番セカンド阿部、7番ショート京田で、8番セカンドキャッチャー郡司、ルーキーがかぶりまして、郡司と同じ慶応大学出身の福谷が今日の先発ピッチャーです。ですからこれ両チームともに健信さんの明治大学の後輩が1人ずついるっていうね、うん、どこにキャッチャー坂本明治大学ですからね。そう、あ、そうですね、はい、はい、中日は阿部選手が明治大学ですからね、はい、あと阪神もなんかね、こうだからそういう意味では、はい、明治の、ね、後輩の人も結構いるじゃないですか。そうですよね、さ、あの高山あとキャプテンの原口、伊藤原すいません、普通に間違えた、プロ野球見てます
報道ステーションで謙信の謙信ってやってる大丈夫ですか。あ、今あの小畑がね打ち終わりまして、そうそう、プロ初スタメンの第一打席は内野ゴロ、セカンドゴロですかね、うん、残念ながら出塁はなりませんでした。さあ、甲子園ではねタイガースとドラゴンズの戦いが続いてるんですけども、この生配信でも今日は YouTube 流子対決ということで、あることで今日はお二人に戦ってもらおうと考えているんです、はい、で競ってもらいますのがこの YouTube のチャンネル登録者の増加人数ちょっとそれはこの配信中に何人増えたかっていうのを競ってもらおうと。ちなみに現在の登録者の数はこのトラワンチャンネルが51,200人、はい、でカットボールチャンネルが48,050人ですから、そんなに変わらない。あれ、そうなんですね。そうなんです、ほぼ同じ人数でスタートして、今日のこの生配信でどちらがどれだけ伸ばすのかというのを競ってもらおうと思うんです。はい、これですから浜中さん初登場でね、はいはい、浜中さんがゲストでどれぐらい伸ばせるかってもリアルです、ね、まだなんでまだそういうこと言うんですか。これで一番低かったらもう次仕事なくなるじゃないですか。これ前まで関本さん同期ですもんね、はい、阪神も同じ、ね、はい、高卒で争った、ね、ライバルでもあり仲間でもある。そんな煽ってくるんですか。もうこれはもうここだけの話を今日いっぱい出してくださいよ、うん、出します出します、はい、いっぱい出します、はい、はい、で、謙信さんも、はい、ね、これどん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 増やしてもらってですね、今日はこの増えた人数分だけお二人に、まあ、あることをやってもらおうなんてことをちょっと考えてますんで、はい、増えた分増えない方が得みたいな感じですか。じゃあ、いや増えて、お互いが増えて、お互いが競い合って、あ、楽しかったって終われたらいいな。あ、そういうことで、もう本当ね、はい、うん、さあ、もうすぐですねこの ABC が今お届けしています地上波放送との掛け合いがありそうなんで、ちょっとイヤホンつけて用意しましょうか。今日はね、あの ABC の放送席が吉田芳雄さんなんですよ。なんでため息ついて、浜中さんため息はあかんわ。いやそれまた怖い。ため息はあかん、浜ちゃんため息はあかん。いや、先ほど電話で喋らせてもらったんですよ。あ、そうなんですね。今日よろしくお願いしますって、はいはい、ため息はついてないですもうやめてくださいもう、うん、ちょっと呼びかけられそうなんで、ちょっと準備しましょうか。はい、今日の中継なんですが、地上波と同時に YouTube でトラバンチャンネルの配信が行われていますので、うん、早速つないでみましょう。トラバンチャンネルの皆さん、はい、こんばんは。こちら ABC のシャークからお届けしています。よろしくお願いします。お願いします。今日は豪華なゲストお二人来ていただきました。いや、はい、阪神タイガー、吉田さん、ご無沙汰しております。朝から待ってます、はい、ありがとうございます。はい、一生懸命やらせてもらってます。ありがとうございます。さて、今日は豪華なゲストお二人です。まず阪神タイガース元4番バッター浜中治さん、よろしくお願いします。そしてそのお隣が虎の大エース川上健信さんです。龍の龍の川上健信さんです。すいません、失礼しました。今日はですね、トラバンチャンネル初の試みとしまして、このトラバンチャンネルと川上健信さんのカットボールチャンネルという YouTube チャンネルがありまして、うんうん、この2つのチャンネルのコラボ配信、同時に阪神 VS 中日の場外戦と題しまして、ガチンコトークバトルをお送りしていこうという企画なんですね、うん、はい、吉田さんがね、川上健信さんの資料を、はい、もう3枚4枚持ってきて、メモびっしり書いてますよ。入団当初思い出しますよ。どっから一緒しました。あ、その吉田監督の阪神タイガースから。はい、ありがとうございます、本当に、ご協力いただきました、その説は98年は、はい、ありがとうございます。浜中さん、はい、切れ味鋭いトークにうろたえてないですか、大丈夫ですか。もうさっきから岩本さんにいじめられてばっかりですよ。そうなんです、やめてください、はい、そんな浜中さんのために、はい、こちらでこんな VTR 用意してます。見てください、どうぞ。あれ、うわー、うん、健信さん打たれるんですか。この二人の勝負、お、うわ、もう抑えられてますよ、全然打ってないですもん。いやいや、そんなことない。あれ、打ったー、ホームラン。いやすいません、いやいや、覚えてますよ、もうこんなシーンもね、はい、用意させていただきました。すいません、川上健信さん。いやいや、もう、お互いがウィンウィンですね、これは。三振のシーンもね、はい、その前にね、ちゃんと入れてくれまして、はい、いや、お二人の関係といいますかね、うん、どうなんですか、その現役時代から今っていうのは。
どういうことですか今。え、川上さんと浜中さんは年齢も近いですけど、はい、もう現役時代から仲良しだったんですか。いや、あの今日喋らせてもらうのが初めてなので。あ、そうなんですか。そうなんですよ。初めてですね。だけどすごいなんかそんな雰囲気はないからすごくやりやすいんですけど。はい、うん、何ですかその高野さんの質問が。いや、意外とグイグイ喋ってくれないなと思って今あのうろたえました。こっちが。いや、あの高野さんね、はい、実はあの YouTube だけの時は、はい、もう少しあの胸筋開いて、はい、空気だったんですけど、はい、ちょっと地上波乗ってると今ちょっと口重くなってます。吉田芳雄さんからの先制パンチも入りましたし、ね、そうですね、はい、ただこの掛け合いが終わったらここでしか聞けない話がバンバン出るはずなので、はいはい、YouTube もぜひこのトラバンチャンネルとカットボールチャンネルぜひご覧になってください。投手さんやってますよ。投手さんを、いやね、はい、すごいゲームになってますよね。ね、本当。この後もできれば呼びたいと思ってますので、はい、どうぞよろしくお願いします。はい、待ってます。はい、ありがとうございました。はい、地上波の掛け終わりましたんで、楽に行きましょうか。びっくりしたね。いや、もう吉田芳雄さんっていうのがね、やっぱちょっと緊張感ありますね。最初の監督でしょ、やっぱり。はい、最初の一番最初の監督？そうです。そうだよね。そうですね、はい、浜中さんが入った時であり、うんうんうん、謙信さんがだから入団した時のタイガースの監督は吉田芳雄さん、はい、そうです、はい、あの勝たせてくれるようなオーダーをちゃんと用意してくれてますね。はい、トラマンチャンの皆さん怒りどころですよ。暗黒時代のこと悪口言うてますよ。いやいや、だからでもね、あの覚えてるのは、はい、あのタイガース戦で初めて完封できた時なんですけど、甲子園で、はい、この時あの雨で途中で中止になった、はい、あの試合終了6回裏で中止になったんですよ、はい、阪神の攻撃がなくなって試合終了の時に吉田監督はすごく猛抗議をしてたという。そのあ、勝利の執念ね、はい、ラッキーな、もう初完封ではないか、でもラッキーな完封だったなと思って、うん、いや、吉田芳雄さんは今でもやっぱりハートが熱い方でいらっしゃって、はい、あの私も実況してて吉田芳雄さん解説で組ませてもらった時もあるんですけど、うん、阪神の選手がゲッツー打ったら実況してる私の椅子をね叩くんですよ。いかーんって言ってバーンって叩かれるんですよ。阪神の選手が不甲斐ない打撃したらっていうぐらい今でも勝負のね、うん、にかける魂の熱い方なんで、はい、地上波ご覧になっている方は吉田芳雄さんのお話で、でこちらの方は浜中さんと川上さんのお話で今日はお楽しみいただけたらなと思います、うん、さて、今日競うのがチャンネル登録数なんですけども、このチャンネル登録のやり方ですね、はい、東さんからじゃあちょっと説明させていただきます、はい、まず YouTube にログインしていただいてから、うん、はい、このトラバンチャンネル、カットボールチャンネル、それぞれのページに入っていただきます、うん、するとここにチャンネル登録という赤い文字があるので、これはもう押すだけ、はい、押すだけで登録が完了します。たったこれだけなのでチャンネル登録よろしくお願いします。はい、はい、この人数をね今日は競ってもらうということで、じゃあこれ、はい、増えたらどうなるのかっていうルールを説明しましょうか、はい、チャンネル登録を、まあ、皆さんにしてもらったら皆さんにもやっぱり何かしらの利益があった方がいいであろうということで、チャンネル登録者数が100人増えるごとに謙信さんで、浜中さんにそれぞれこちらのカードを引いてもらいます、うん、でこのカードにはいろんなテーマが書いてあります、うん、はい、そのテーマに沿ったトークをここでしか聞けないぶっちゃけトークをしてもらおうということなんですね。ですから阪神の話題が聞きたい、浜ちゃんの話が聞きたいという人はトラバンチャンネルを登録してもらいたいですし、謙信さんのここでしか聞けない話がいいという方はどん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 カットボールチャンネルのチャンネル登録をしてもらえればこの秘密のカードのトークが聞けると。ただね、これかなり際どい質問もあると、はい、結構ヤバめですか。 YouTube ならではですね、これはヤバめのもあるし、うん、なんならちょっとこうパフォーマンスしてもらうような、あのお気づきですか、ここにあのホームベースがあるっていう目の前に何あるんですかこれ。ホームベースがありますんで、何かしらこれを使ったものも考えているということなんです。怖いな、まあ、ホームベースはでもピッチャー関係ないもんね。まあそうですね、バッターね、ターね、はい、僕は影響ないです。松本さん早速トラマンチャンネルが、トラマンチャンネルも早速100人増、早っ、ありがとうございます。でこれ引いて喋るってことですね、はい、そうです。さあ、じゃあまず浜中さんにじゃあ引いてもらいましょうか。
ババ抜きみたいになってますけど大丈夫ですか。いやそんなそれ何引いて、引いてほしいのがなんかこれはどういうことなの。これ引いて感ね。これどういうこと。どちらにしますか。どちらにしますか。2つじゃなくて5つあるけどこれどちら これがって引けってこと。あ、まあ、ちょっとじゃあ、まあ、そうですね、カメラから見える。逆それしたらそうそうそう、なんか今違ってテレビ見てる人にははい、YouTube ご覧になってる人にはどんな質問があるか見えるかな。これを聞いてみたいなっていうのも含めてある。あ、そうですね、はいはい、じゃあ行きましょうか。もの好きなカードで、はい、男らしい。 ありがとうございます。はい、じゃあこちらで読みますね。はい、あ、じゃあ東さんに読んでもらいましょう。はい、はい、さあ浜中さんがこの5枚から厳選したカードは、今までの人生で一番高い買い物は何ですか。お、買い物っていうのはこう車とかそういうことですか。何がですか、買い物。あ、まあまあそういうことです ね、 ですね。お金が一番使ったという、はい、そうですね。これはもう大きい買い物したったわ。一番払ったのも入るわけですね、お金をね。あ、それもいいですね。それもあるんです、ね、要は使った家とかそういうことですか。あ、まあ家はまあ普通は通常そうですもんね、うん、それはやめときましょうか、はい、そうですね。なんかこんな贅沢しちゃった。今まで一番高かった車車、はい、いくらだったか。1500万ぐらいですね。だから僕看護師さんとかだったらもっといい車乗ってると思うんで、可愛らしくてちょっとあまり面白くなかったです。これ川上さんが3000も4000万とかっておーってなりますけど、今の岩本さんの反応見てもらったら分かる通り、そんなね、いやこれ分かんすよこれ。いやね、いやいや僕でも買えるわっていう感じの。そんなことないですよ。そのパスはない。いやいや、ほーっていう感じだったじゃないですか。まあまあ、ね、思ってるよりはちょっとかかしたけど。そんなじゃあ、はい、プロ野球選手で後輩連れて食事に行きます。はいはいはい、チョコが俺払うわなります。はい、ポーン、1回の食事の最大おごり料金。これね、1回あの競輪選手とかも一緒にバーってご飯食べに行った時があったんですよ、東京の方で、はい、それが1回30万ぐらいありましたね。おー、何番でですか。はい、何を食べて。焼肉、あのいろんな居酒屋さんなんですけど、ま、部屋を貸し借り切って、はあ、切ってあの食べに行ったっていうのはありますけど。はい、現金ですか。現金だったですね、その時は。入ってるんですか。入ってました、その時は。阪神バブルの時代だったんで2003年以降ですね。だからいつもどれぐらい入れてたんですか、お財布に。50万ぐらいは入ってたかもわかんないです。いやだから、ね、強い時は監督賞っていうのがね、はい、あったんで現金がそのままもらえるんで、なんか試合終わったらすぐですか。試合次の日ぐらいですかね、うん、はい、そう、現金でもらえる。現金でもらえるからすごくそのもらった感があって使いたくなるようなイメージ。はい、はあ、うん、そうですか。いやでも星野監督とかも、はい、サヨナラヒットとか打ったその日に呼ばれて、はい、あの宝石あるんですよ、はい、もうバーンって出されて、どれがいいんや、嫁に持って帰れって言って用意してくれるんですよ。そうそうそう、宝石、うん、宝石とかあのネックレスとかあるんですよ、並べられて。え、だからそれ星野選手はこれ持ち歩いてるってこと。多分監督室に置いてるんですよ。そうそう、監督室にね、プレゼント用のバーン並べて、ここどこに来たのなと思っていろんなもの並べてくれて、でこれ持って帰って、あの奥さんにあげろって。でもそれ一番キラキラなの取りにくいですよね。なんかちょっと控えめになったりしないんですか、そういう時って。いやもう大体同じような感じの、なんていうんですか、この高いのっていうのも大体10万円ぐらいのやつが置いてるんですかね、わかんないですけど、それぐらいのやつを置いてくれてて、多分ね、川上さんも僕らの時もね、最初の初勝利と初完封の時にね、2回そういうのいただきまして。あ、そうですか、うん。それは今どうされてるんですか、健信さんは、もらったのは。いやほら、僕ね、時計アレルギーなんですよ。いる、たまにいる、本当に、ね、で痒くなっちゃうっていうね。そうなんですよ、はい、で僕は浜中さんと違ってなるべく高そうなものを選ぼうとしてたら早選べって怒られたからもう、あ、そうですか。でもそれはね、あれは優しく、はい、いいですよね、うん、こういうなんかこう男気あふれる豪快な話ってプロ野球ならではですからね、はい、はい。まあ、一つ目の質問から大いにね、裏話いただきましたけども、これ両チャンネルで質問も募集してますんで、皆さんこんなこと聞いてみたい、あんなこと聞いてみたいというのをコメント欄にぜひお寄せください、そちらもこの内容に反映できたらなというふうに思っております。さあ、ね、両チャンネルの増加数を競う中、早くもトラバンチャンネル100人増えましたけども、あ、山本さん早速コメントが届いております。はい、はいはい、川本ファミリーさんから、
ガットボールチャンネルでも謙信さんの謙信さんなんでそんな日焼けしてるのというそこかどうしても聞いてみたかったんでしょうね。気になったんでしょうね、はい、やっぱりそれは普段からもう一回野球にね、なるほど、夢をもう一度この現役復活を目指して、絶対嘘でしょ、絶対嘘でしょもういやいや、この気持ちはありながらのそらバット、野手に行きたいのかバットを持ってる結構バッティング得意でしたもんね。日本もバッティングの方が好きだったね、バット持ってると思ったらゴルフクラブだったっていうことだった、ね、ボールの大きさが随分小さくなってたと。ボール遊びは好きなんですね、やっぱり、ね、ボール遊びはね、はい、うん、あーそうですか、はい、まあ、確かにでもね、いい色に焼けてますし、野球選手はみんなゴルフ好きですよね、うん、暑いでしょ今でもゴルフ。そこの暑さは耐えれるんですけど大丈夫、うん、あの新幹線乗る時のとか、なんかその外にいる時の暑さは耐えれませんね、あの待つ時のゴルフ場は大丈夫、ゴルフ場のなんか待つ暑さは耐えれるんですけどね、我々は嬉しいなもんですね、そうそう、楽しいですね、楽しいからね。さあちょっとじゃあ試合進んでますんで、これ早いですよ、早いんですよ、試合始まって1時間経ってませんが、4回終わったんですか。ほう、1対0、ボーアのホームランでタイガースリードという中、ゲーム中盤です。ガルシア今日浜中さん良さそうですかね、調子いいです ね、テンポよく投げてますし、そうですよね、はい、ただこれ福谷投手もホームラン1本打たれましたけども、もともとの中継ぎで頑張ってたイメージのね強い投手ですけど、すごいです、速球が速いっていうんですか、うん、150超えのストレートと、はい、で性格はすごくこう素直で真面目なんですけど、球はすごいやんちゃで荒れてたっていう球はやんちゃ、やんちゃでも荒れてたんですけど、なんか今先発するようになってすごくこうまとまっていいですよね、うん、ね、かなり渋いゲームになりました。でも昔から阪神中日ってこういう試合多かったですよね。多いですね、多かったです ね、打てないですし、いいピッチャーがおられるんで。いや、そうですね、いや僕らのあのね、ちょうど浜中さん活躍されたところね、 JFK がいた頃はこれでもう僕らも試合終わったという感じでしたから、ああもう1点ビハインド、先発ピッチャーだった僕はもう1対0取られた瞬間にもう、あ、相手が下柳さんとかね、投げ合ってる時、はい、あ、下柳さん5イニングで変わって、ああの6イニング目になんかちょっといいピッチャーが来て、そこから終わりやなっていう、はい、うん、やっぱそういうイメージあるんですね、イメージがあったんで、とにかくもうまず1点は取られちゃいかんっていうね、ねえ、渋いね、玄人好みのゲームでね、はい、本当そうですよね、はい、優勝争いした時は懐かしいですけども、ちょっとじゃあ、まあ、ここからですね、トラバンチャンネル、カットボールチャンネル、今日はせっかくの同時配信ですので、ガチンコトーク、はい、行きましょう、はい、ここからですね、それぞれイニングごとに、テーマを決めて、でそれについてトークバトルをしてもらおうというんです、はいはい、じゃあその最初のテーマいきましょうか、はい、はい、じゃあ東さんから、はいはい、最初のトークテーマはトラキラーです。はい、トラキラーでいただきました、はい、謙信さんといえば非常にトラキラー、阪神戦強かったってイメージがあるんですけど、どうでした、どうですかね、強くはないとは思うんですけど、うん、まあ、でも阪神戦ね結構投げたことがありまして、はあ、シーズンで7試合ぐらい投げたぐらいな、そんな記録がありますね、まあ、20数試合の7試合ですから、結構の割合ですよね、もうそのうち投げる球がなくなってくるぐらいのもう本当に、あ、そうですか、試合前からそれぐらいね、もう本当すごかったですよね。いやでもね、キャリアで見てもね、うん、はい、こちらデータがあるんですが、はい、川上憲伸さん対阪神タイガースは58試合数、中28勝挙げています、うん、防御率は 2.59、うん、勝率は6割を超えてるんですよね、まあ、かなり阪神からしたらちょっと勝てない相手というイメージです。そうですよ、これだけだって一番あれですよ、対戦相手でいうと勝ち星が多かったのが、そうですよね、そうなんです、タイガースなんです。あと防御率が2点台というのはやっぱすごいですよ ね、はい、これだけ試合があって渋い試合が本当にね、うん、多いんですよ、なんか派手な試合というよりもね、そうですね、はい、そうでしたよね、うん、あの浜中さんから見て、その憲伸さんの投手としての凄さっていうのはどこなんですか、はい、やっぱりストレートがまず速いっていうのと、はい、やっぱりあの2003年ぐらいからですかね、カットボール、あの名前にもなってますけど、カットボールっていうのを投げ出したんですけど、あのあれはスライダーよりも曲がらない、ちょっと曲がる球なんですよね、うん、ですけど、うん、スピードが146-147出るんですよ、カットボールで。でどれぐらい曲がってる感覚なんですか、まっすぐと思って打ちに行ったら最後の最後でピッて曲がるんですよ。
ピュッてどれぐらいですか？どれぐらい？僕ら感覚は素人、ピュッてどれぐらい？あの100ちゃう、15センチから20センチぐらいですかね。結構曲がるんで、ほらまっすぐ打ちってもやっぱ先っぽにとかしか当たらないです。空振りか。空振りするぐらい。はい。せこって思いました。そんなボール投げれるのせこいなっていうぐらい。謙信せこいみたいな。はい。なんでこの手を使わんとね、抑えれないですか。でまた金本さんが言ってたんですけど、はい、最初はうちにカットボール投げてくるんですけど、そのうち、はい、外カットっていうのも投げ出したんですよ。外カット、外からカットを入れるんですけど、ボールからストライクに曲がって左バッターからね。だからボールに見えるから打てない。あれボールだと思う。ボールなんですか？ご本人が投げてて、うわこういう、あ、審判の方慣れてないので、はい、そのストライクゾーンに投げてる本人はボールだと思ってるんですよ。でもラッキーラッキーと思ってるから、へ、左バッターが来た方がやっぱり僕は嬉しかったんですよ。あ、そうですか。右バッターはね、あの浜中選手にああいうホームランを打たれることも、でも右バッターにもねシュートボール投げてくるんですよ。なんか横の揺さぶりと、あと忘れたところにカーブがペロンってやってくるんですよ。100キロぐらいの。確かにカーブ投げてたイメージもありますよね。追い込んでからもあるんで。そのカットボールはどこで覚えたんですか、健信さんは。あれいつですかね。まあ覚えたのは秋のキャンプですね。ほう、誰かに教わって、うん、いやなんとなくこうかなこうなっていう、うん、模索する中で、秋のキャンプ中にその、アメリカのね、はい、ワールドチャンピオンの試合をしてたんですよ、はい、当時ヤンキースと、はい、ダイヤモンドバックスの、はい、あのチャンピオン争いをしてて、はい、その時の抑えがヤンキースのマリアル・リベラが、あーリベラね、うん、はい、それを見てて、なんかえぐい球投げてるなっていうところから、はー、はい、と言ってたら今中日追いつきましたね、はい、なんか昨日と同じようなシーンでしたね。今でしたね。今昨日は木浪選手が下がっていって、うん、ふわっとした打球、ダイビングキャッチありましたけど、今郡司選手がタイムリーヒットです。キャッチャールーキー郡司、はい、内野前進守備でセカンドバターがダイビングしたけど取れない。はい、はその前に京田選手が三塁打打ってたんで、はい、まあ、もう前進守備だったんで、あ、まあ、仕方ないですかこの1点は。そうですね、ね、はい、で、あ、そうか、そのお、まあ、見よう見まねで始めたカットボールが、いや、あのテレビの画面で、はい、まあ、その野球っていうのはまあ見るですよね、はい、僕らの頃はその YouTube だとかそういうネットがなかったので、はい、もう普通に BS テレビをボケーっと見てる時に、なんか見たことのない動きをしてるな、なんかホップしてるように見えたんですよ。はあはあ、でそれを投げたいと思って、はあ、でも握りとかね、あのそれこそあの VHS で撮るんですけど、はい、VHS ね、わかる？ VHS の時代ですから、 VHS の時代ですから、カチャッカパッて入れて、こうやって時にこうやってリモコンでこうやってコマ送りとかしとったら、はい、この全部こう分身になってきて、はい、右にもクソも分からなくなってきて、結局だからもうなんとなくでなんか投げてて、で、あの今浜中君が言われたように、はい、こうバッターがね打った後に、おい健信なんかボールが動いたぞ、お前ボール曲がってるからお前変えてもらえとかっていう発言が多かったんですよ。ほう、僕はこのカットボールって投げてたから、よしよし仕上がってきてるっていう感じなんですね。へえ、うん、僕一番嬉しかったのは赤星くんが、はい、あの自打球当てて骨折したのが一番僕カットボール投げて名古屋ドームですか、うん、あれが一番嬉しくて、そう、左バッター食い込んできて、はい、詰まって自打球で骨折した。そうなんですよ。当時も阪神タイガース赤星君どうやって抑えようかな、もう一回ね、あのやろうと思ったら下から投げようかなと思ったぐらい、もう本当にそれぐらい脅威で、脅威というか何投げてもファールになるし、あ、ね、一番バッターからもう前に打つ気ないんですもん、だってもういやなと思いながら、はい、でカットボールで仕留めたんですね。仕留めて、でよしと思ってしばらく出てこんかなと思ったら、すぐまたあのやっぱ若いから骨がくっついてでもあの時3ヶ月ぐらいかかったんじゃないですかね。まあ、ちょっとかかった ね、はい、ね、でも嫌がることなく普通に打ってきとったいやー、でもどうですか、じゃあ健信さんがもしカットボールを覚えてなかったら、はい、例えば中日でのここまでの活躍とかメジャーでも投げたってことはなかったですか。いや絶対僕ここにいないですよ。あ、そうですか。まずはまずそういうもうあのちょうど僕もそろそろ引退かなっていうふうに、え、あ、引退というかクビかなっていうふうに思った頃だ、何年ぐらいですか。だから2001年のオフですから、まあ、あの入団4年目終わりぐらいですか。でもドラフトね、だけどそれあのドラゴンズでは流行りだったんですよ。
新人を取ってあのすぐ終わっていくとか1年目活躍したピッチャーがみんな終わっていくっていうちょっと僕の中でそういう流行りがあったの、はあ、あじゃあ自分もその流行りに飲まれるなとこれはで3年目ぐらいにようやく俺もそのゾーンに来てるなっていうのがあったんで、はい、怪我したりだとか球速が出ないとかね、はいはいうん、だからあそろそろかなと思った頃にそういうちょっとまあヤンキース戦を見て、うん、じゃカットボールを投げたからこの今の川上さんがあるってことですか？そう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 。だからやっぱりカットボールチャンネルっていう。そうそうそういうこと。いやだから逆に言えばカットボールがなかったら最後は、まあ、あのアメリカ行ったんですけど野球史に、うん、あのアメリカも興味なかったというか。あそうですか、うん、へえ。そうなんですよ。例えば中日の大先輩で山本昌さんのスクリューボールだったりだとか、はい、なんかこう一つ武器があると山本昌さんはねあの、はい今回タイガースで藤浪くんだとかね、はい、いろいろこう臨時コーチね臨時コーチで現役者一回も教えてくれないんですよえそうなんですか、うん、だから今本当に変わったなって感じでねやっぱ、はい、そうですか、まあ、ピッチャーっていうのは先発ピッチャーでも真似できないですね山本さんのスクリューなんかはあそうなんですか、うん、奥が深いですねやっぱりねちょっとさっき浜中さんとねあの健信さんの対戦成績もちょっと出しましょうか、はい、東さんこちらが、はい、全然打ってないそうなんです川上さんと、はい、浜中さんのこちらが対戦成績で、はい川上さんは59打数12打安打で打率は2割に抑えられてしまって、うん、ちょっとバカにしたよ2割ってなんか偉いしてましたね偉いね今の言い方はダメですねちょっともう一回リプレイ出してほしいな言い方ちょっとひどいよ、ね、すいませんよかったけど、はい、明るい方がいいです明るく2割言われてもいいやけどそれ問題じゃないあ、はい、でも2本のホームランが出ております先ほどの、ね、VTR でもありました、はい、で3打点で9三振という結果になっています打ってるイメージ全然なかったですもんそうですか特に名古屋ドームで打ってないですし結構打たれてるイメージあるんだけどね僕全然ないですよ打ってる僕、ね、あの一番嫌だったかなあの川上健信さんとあの谷重さんのバッテリーのコンビになられてからがもうすごい嫌で、はあ、そうだよねあの、うん、今でも覚えてるのが名古屋ドームで、はい試合してる時に1打席目にインサイドのシュートばっかり全部投げてくるんですよ、うん、ランナーいない時に、はい、でどんどんシュートシュートシュートで抑えられるんですけどそこで僕はもうシュートっていうのがもう頭に植え付けられてるじゃないですか、はい、で2打席目3打席目4打席目って対戦するんですけど一気もシュート来ないんですよはでもそこでも1打席目でも僕の負けですもん完全にあもうそれを意識させられてる段階 で、こっちはやっぱりいつ来るんやろなって思ってるんで、うん、もうその考えてる時点も負けですでもやらしいなていやらしいんですよ本当にいやらしい谷重さん本当ねそういういやらしいですよいやなんかいや本当にねそういう野球 の、はい、あのねリードっていうのはすごいいやらしいですよ僕投げてても首振りたくなるんだけど、はいサイン出すときに首振んなよみたいな感じであ俺の言う通り投げろよとこれは意図があるから振るなよみたいな感じのサインなんで、うん、こっちもこう何もせんわけにいかないんで、はいろいろ工夫しました前打席前に立ったりとか、ね、ちょっと惑わせようとねなんか下がりながら打ってるとこもありそうなねちょっとこう打つときになんかこんな構えてねそうですねそういうのもインコース開けながら打つとか、うん、なんかしないと打てないなっていうのはあったんで、うん、もう本当に川上さんとかの谷木さんの時とかもう無理でしたねちょっといろんなこっちがほんまそれ以上に考えていかないと打てないなっていうのは、うん、その野球人谷重さんのそのいやらしさがね非常に生きたのはよく分かりましたけどそのプライベートの谷重さんってどんな方そっちなんか強引さがあるんですよいや谷重さんはすごくねあの、はい、豆なんですよやっぱり豆だからちょっとしたこと何かがあった時にはすぐ連絡くれるんですよそんな先輩って少なくてあそれおめでとうとかそういうことおめでとうもそうだし、はい、もうあの僕はずっと谷瀬さんがまあね一軍で僕は最後の方ファームでずっと いる時なんかにポツンとこう電話くれて、はい、お前もうお前そろそろ一軍復活せんと忘れられるぞお前のこととかってちょっと嫌味ようにも聞こえるんだけど、はあはあ、それがすごく心配してもらってへ、うん、厳しくも温かい先輩温かいんですよ、はい、すごいです。いい話ですね、はい、ねえうんさあね浜中さん健信さんに聞きたいことどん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 待ってますからね今のチームに関して、こんなこと聞いてみたいあんなこと聞いてみたい、まあ、両チームとも優勝を狙うためにはこれ巨人というね強敵に勝っていかなくちゃいけない立場、はい、同じですから皆さんがチームに対して
思う質問どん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 お寄せください。待っています。ちょっとじゃあ試合見ましょうか。今1対1同点で5回の裏タイガースの攻撃、6番のボーアからですね、はい、先ほどホームランのボーア、中日先発福谷が投げ続けています。ああ三振、左バッターインコースの変化球でした。福谷投手は、はい、健進さんと、まあ、同じと言いますか、まあ、高校時代、うん、公立高校で、はいはい、で六大学花のある舞台で大学活躍して、はい、まあ、ドラフト1位という立場でプロに入ったというピッチャーなんですけど、すごい立場というか同じ公立で六大学行ったのは確かにそうなんですけど、はい、彼が行ってる高校はすごく頭がいいんですよ。愛知県でも横須賀高校、横須賀高校ですね、慶応大学じゃないですか、はい、僕は徳島県の徳島商業って言って、はい、そろばんしかできなかったぐらい。ちょっと待ってください今のは健進さんの個人的な意見ですからね。そろばんも1本で ABC の見解ではございません。1本しか使えなくて、いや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 、徳島商業名門じゃないですか。で明治大学でオスって言って入ってただけですから。やめてくださいよ。やめてください。いや、名門じゃないですか。お互いドラフト1位だけど、はい、慶応から来たドラフト1位は普通にみんながこう、うん、誰をするって決めたんですけど、はい、僕の時のドラフト1位は一言に来いって言って、逆指名で本当は僕が選べれる立場ですけど来いって言って行くしかないかって、はい、ドラゴン。その来いを言ったのは星野さん、大先輩ですね、やっぱりね。星野誠一さん、はい、明治大学の、ね、大先輩ですね。それまで本当にドラゴンズ好きじゃなかったんですけど。それだけで決まるんですね。怖い。それだけ。いや、本当に、おそらく金本さんもそうじゃないかなと思って。怖いなんですか。あ、多分そうだ。2003年ですか。2003年、多分。はぁ、うん、もし、じゃあそれ誘われなかったら、健進さん、どこでもいいよって言われたらどこ行きたかったんですか。本当にね、当時は逆指名なので、選べる。そうですよね。はい。で、徳島県じゃないですか。はい。で巨人戦しかやってないんですよ、テレビ。ほう。で原監督のファンだったんですよ。はあ。巨人は行きたかったんですけど、はい、実は言うと阪神ファンでもあったんですよ。えまさかの。はい、実は言うと我々世代小学校の時に阪神日本一になってるんですよね。日本一になって、今日地上破壊戦に吉田芳生さん、その頃はね、でもね、テレビ中継がなかったんですよ。あ、で中学校1年生か2年生ぐらいに急にタイガース戦が映るようになってから、はい、オマリーだとかパチョレック、あ、懐かしい。湯船さんの広島のノーヒットノーランなんかもすごい、もう田村さんのあのサイドスロー、僕左だけで右だけで左でやってきたぐらいの抑えのね、田村さん、はい、サイドスロー。神山さんのヘッドスライディングとか、あ、はい、亀シーンブーム、ね、もうすごいの。だからめちゃくちゃ好きじゃないですか阪神は。もうだからそのバースとかその辺はねちょっとあれだったんですけど、はい、もうだからそういう時代が大好きだったんですよ、あの時代。そうですか。八木さんの幻のホームランなんか、ね、ラバーに当たって入った入ってないのね。入ってなかったんですけどね、多分。本当に。あ、そうですか。じゃあその憧れの舞台に徳島商業時代に甲子園のマウンド立って、はい、全国ベスト8、はい、もうだいぶ前の話で一番行ったっけな。甲子園行ったかなと思ってたんで。行きましたよ。はい、いや、分からんもんですね。お、今小畑選手ですね、プロ初ヒットなるか、追い込まれてますが、あ、どう、バット回った、あ、ほら三振、あ、ちょっと中途半端なスイングで三振になってしまいました。これ5回終わったんですか、試合。終わりました。早い。1対1同点で5回が終わりました、はい、さあ、じゃあここでトンネ、チャンネルですね、トンネルじゃない、ごめんなさい、チャンネル登録増加数ですか、ちょっと、はいはい、見てみますか。 お現状、トロワンチャンネルめっちゃ増えてる。ありがとうございます。ちょっとこれ差がありすぎるでしょ。ちょっとこれ監督チャンネルちょっと帰りますわ、僕も。まだもうお付き合いください。これあれじゃないですか、ここだけの話が少なすぎるんじゃないですか、健進さん。いや、でも先ほど川上さんもこのトラバン愛を語ってくださったんで、もう一気にトラバンチャンネルの登録が増えるかもしれないです。あーねー、本当に、はい、でもこっち増えたらダメですもんね、健進さんは。そうか、カットボールチャンネル増やさないとダメなんで。だから僕はどんな話したらいいんだ。まあ、カットボールチャンネル100いったんで、ケンジさんにも引いてもらわないと。そこに持ってきた。ちょっとじゃあ引いてもらいましょうか。今話ごまかしたのに。いや、でもね、ケンジさんね、ケンジさんやっぱりみんな聞きたいのは、はい、誰かの悪口やったりとかね。いやいや、お金の話とかね。あのね、ここでは、それも証拠がダメになる。
これでしょどうせこれをあどれ引くかな、まあ、僕も優しいのでこれです、ありがとうございます。カットボールじゃなかった、ストレートやった、はいはい、ちょっとちょっとじゃあ安藤さんもらっていただいてもいいですか、はい、さあどんなカードなのか、はい、はい、この人だけは許せないのは誰でしょうか。はあねえ、みんな大好き悪口タイムが始まりました。 YouTube の放送ですから、この人だけ許せない、ね、はい、こんな人ってあんまりマジでいないんですよ。謙信さんは怒る方なんですか、そのいやあんまりマウンド上でこう感情あらわにっていうイメージは個人的にはないですけど、そうですね、だからあんまり本当に許せない人とかってい う, うとこに頭が回ってこないっていうか鈍感なのかな、そこに、うん、あまり試合中イライラしたりとかはない。いや試合中イライラすることはありますよ、そら、はい、ありますけど、あこの人は許せないで、まあ、タイガース戦で言うならば、はい、ね、初めてピッチャーにホームランを打たれたっていうかね、ボーグルソンっていうピッチャーが打たれた、うわー懐かしい、甲子園でですか、甲子園ですごい当たり打たれたんです。そうほんで全然ね、はい、試合前にボーグルソンのことなんかも知らないんですよ、はい、基本的に、はい、あのバッティングのことなんか、はい、で実を言うと2アウト、あ、ワンアウトランナー1塁ぐらいで、はい、藤本くんがショートゴロかなんか打ったらダブルプレーで終わったんですけど、セカンドベースを踏んでないとかいう話になって、はい、1塁残ったんですよ、あ、セカンドにスリーアウトならなかった、スリーアウトになった、はい、でそれで絶対あもうアウトなんですよゲッツーなんですよ、はい、でイライラしてんなねえと思って、はい、でなんか外国人みたいなバッターが立っとるなと思って、外国人です、外国人みたいなそんな日本人いますね、なかなかボーグルソンの名前のでなんか構えいいなと思ってインコースピュって、はい、谷中が珍しいインコース低めに構えたんですよ、ピッチャーに対して、ね、ピッチャーに、あー、はい、何なんだろうなと思ったらインロー投げて、もう一瞬にして同点ホームランになってこのまま交代次のイン、もうだからあれはね、もうでもね本当にあのタイガースファンがすっごく盛り上がったから、そこは、はい、満足してます。めちゃくちゃいい人じゃないですか選手さん、どこまでいい人なんですか選手さん、今の中で誰に怒りだったんですか。審判なんですよ審判か内野手じゃないんですか、そのゲッツを取られへんかったやんかはないんですか。いやあれはもう井端君すごいファインプレーしたんですよ。あそうなんですね。あれセカンド荒木やったかな、荒木がこうちょっともた、もたつくっていうかトスがほんでダブった感じでベースをスッって触っていったんですよ足で、はあはあはい、その触ったの触ってないっていうか、あその技術を審判が見逃してるっていうね、だからまあうまく逃げたかな僕は、ね、あれじゃないですか、インサイド構えた谷尻さんではないんですか。さあ怖いわ、浜ちゃんが今度浜ちゃんがカットボール掘り出しました、浜中さんのカットボール、ちょっとなんでインサイドなんだろうって言うから谷尻さんにも怒ってんのかなと思って、ね谷繁さんは怒ることはないけど、怒る立場じゃないけど、谷繁さんがああ野球も捨てたなっていう時はあるまだ捨てないでほしいのにと思いながら、はい、まあ、今だから言えるんですけど、はい、あのサインね、キャッチャーから出すサイン、はい、ランナーいない時でも3つぐらい出すんですよ、1回にこうこう行ってこうやって行ってこうとか出すんですけど、はいはい、もうなんかタイガース戦なんかで3対0ぐらいになって6回ぐらいになってきてまだだけ取ったら普通にこれで終わりなんです。あれもう一回あるんかなと思ったらちょっとこう手抜くじゃないけど、もうサインがもう単発で、はあ、しかもあんまり頭使ってませんみたいな感じになってて、ね、そうなんですか。で返球があの座ったまま返すような感じになってきて、はあ、取ってグローブ普通こうやって持ってきてこうなんですけど、はい、ひどい時は足の裏からこう手を回してそのまま返すとか、あもうあの谷繁さんってすごくこう心が伝わるので、はい、ホームラン打たれた時のこのショック感が、僕はショック受けてないけど谷繁さんのショックを受けてる姿を見るとすごく僕までショックを受けるっていう、もうそこまで なんかダメですかこれじゃいやなんかだんだん悪口になってきたなっていや悪口じゃない、だからそれぐらいあのショック感が伝わるという、ああ、ね、まあ、勝負師ですからね、うん、谷繁さんもね。そうそうそう、さあじゃあちょっと浜中さんにも引いてもらいましょうか。はい、はい、550ってことは5回いかなあるんじゃないですか。これ全部じゃないですか。いきますかね。どういやもう俺も絶対もねやっても引かへんぞ。もういいかな、どれがいいですかね。どうですか、はい、ちょっとじゃあ引いてもらいましょう。私もでもこれは全部気になるからこれでいきます。あちょっとはい、じゃあはい、はい、今だから言えるちょっと苦手だった先輩は
誰ですか。あという先輩ですね。先輩、はい、もう悪口しかないわなこれ。いやいやいや誰でしょうか。苦手だったな。先輩だ。ただ浜中さんがプロ入った当時は今よりプロ野球の先輩方が、まあ、めちゃめちゃ怖い時代ですよ。そうですよね、うん、もうパンチパーマの先輩いなかったですか。さすがにパンチパーマはいなかったですけど、はい、僕は高卒であの初めて一軍上がらせてもらった時に、はい、挨拶にで、あの平塚さん、あ名前出していいからもう平塚さんと遠山さん、あ遠山さんね、こう2人怖かったんですよ。行ったらあで終わって2人ともめちゃめちゃ怖いなと思って、向こうにとっては絶対、ね、平塚さん喋られな喋られへんなと思いました、ね、あそんなに、はい、あで質問なんでしたっけ。あはい、今だから言えるちょっと苦手だった先輩はという。それまた苦手とは違うもんね。そうですよね、うん、苦手っていうのは付き合っていく中で何か合わない、苦手というかこいつとは二度と話もしたくないというぐらいのねいやいや苦手だった、そんなでも先輩で苦手だってあんまりいないんですよね正直。そうなんですか。え誰が言ったんだろうその頃って。え僕らも基本であのあ赤星さんとか藤本さん結構その辺ぐらいだったんで、こうあ藤本君は上なん、一つ上です。一つ上なんだ。はい。なんかみんな仲良しだったイメージもありますけど、ね。結構仲良かったですね。ねはい。だから打たれましたね。ああ今ちょっと中日チャンス。ああ平田が三塁回って止まる。そうそう、6回の平田君はあんまり走るとまた肉まなにするんで絶対走らない。ゆっくりゆっくり。またあるんです。6回の表ですけどちょっとガルシア打たれてますね。アルモンテが打ちました。ガルシアのアウトがちょっと高かったですか今ボール。ライトの右への長打がありまして中日がチャンスを広げた1対1同点の中盤。いやちょっとこれ阪神踏ん張りどころですね。ちょっとね、はい、ノーアウトですもんねまだ。あノーアウト2塁3塁6回の表中日、うん、まあ1点は入るんだけど苦手なだ誰がいたんだろう、ね、今ちょっと忘れてくれてるかなって思ったんですけど ね、こういったタイムはかかってるから多分あの通訳の方がねなんかこう、じゃあ例えばそう矢野先輩、矢野明弘先輩、はい、監督はどういう先輩だったんですか、はい、浜中さんから今ね指揮取ってます。僕ねもう一番こうびっくりしたのが、はい、あの矢野さんってすごいあの何かにすぐハマるんですよ、はい、だから釣りやったら釣りハマったり、はいはい、どっぷりいきますよね。どっぷりいくんで僕、はい、一番びっくりしたのがルービックキューブにハマってたんですよであの試合前のにずっと何や試合のこと変えてるんかなと思ったらルービックキューブを解くのにあれなんかあるんですよねパターンが。あ、ありますね。それをずっとメモしてこうやりながらメモしてるんですよ僕びっくりして試合前にルービックキューブやってると初めて見ましたああほらビシェド打った、ビシェド打った、ライト大きいフライ、ライト取る、三塁ランナー平田が肉離れのしないスピードでホームイン。そうそうそう、サード行っちゃうしね。中日勝ち越し2対1、6回の表。ちょっとここまで安定していたガルシアが打たれ始めての中日1点リード。どうですか、ガルシア突然こうパタパタっと打たれ出したりするって傾向は浜中さん。ちょっとコントロールがやっぱりこう悪くなって急に悪くなったりするんで、今のもインサイド構えてますけど完全な逆球なんで、そうですよね、まあ、ちょっともったいないですよね。うん、まだ中日のチャンスが続いています。はい、コメントもたくさん来ておりまして、はい、はい、川上さんのカットボールチャンネルも登録したというコメントもいただいております。ありがとうございます。はい、で先ほど矢野監督のお話ありましたが、うん、田中武史さんから謙信も監督やってほしいわというコメントが来ております呼びどこの監督やるの。田中武さんお知り合いですかね監督やってほしい、はい、監督やってほしいわという。まあ、やるならでも中日ですか。いや僕はもうあの自由人なのでそんなのやりたいって気持ちはありますか監督、まあ、もしくはコーチ。ゲームとかはあのそういうするのは好きなので、はい、この監督っぽくその選手をこう扱って2番にこうするとか1番にこうするとか、はあはあ、ゲームというかこっちのゲームゲームメイクとかじゃなく本当にテレビゲームというかテレビゲームスマホゲームだったりがこの選手をこうやったらっていうのは好きなんですけど、はい、本当の人間を扱うのは多分無理ですね。いやそんなのだって、うん、見てみたいですよね。ねえ解剖論出てくるでしょう。浜中監督あるんじゃないですか。いやないですないです。浜中監督で赤星外野守備走塁コーチ藤本内野一ついっていいですか、うん、それだったら赤星さん監督してください。それはちょっと困りますね。なるからちょっとあの赤星君はね面白い。その年
鳥谷君もねバッティング、そうですね、あの2003年2005年の優勝を知る世代ですよね。あんまり仲は良くないかもしれないけど、同級生の関本君とかがねちょっと待ってください、寮長と、寮長と、寮長とか残り日本の寮長の方に、なんでそうやって仲悪くさせて、大体ねこういう同級生でこう、はい、ね、どっちがどうだとかで、近畿大会も多分甲子園の春の選抜とか多分向こうは天でこっちは何年バカにされて和歌山でとかで、いやでも僕あのドラフトの時に、はい、あの新聞紙がドラフト2位で僕が行く、あの阪神が行きますよって言ってたんですよ。ほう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 。じゃ あの蓋開けてみたら関本2位だったんですよ。そうですね、は関本って何やねんと思って、もう絶対だからそっから始まるのよ、そっから始まるのよ大体、なんでやねんと思って、うん、でそういうのはちょっとイラッとした時がありました。イラッとはした。それはやっぱ永遠続くんですよ、やっぱり。いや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 、それはもう、もうね、ケイシーさんで言うと、まあ、同い年の井端さんが今、いやいや、まあ、ちょっと止まりました今。それはあのもう僕のだけでさっき言ったように恋で行った人間と、はい、ドラフトで取られた人間と、はい、それを言うんだったら僕あの高橋由伸とかね、はい、なんかあのその電話でいつもね、お前どこ行くんとか言ったら、俺は巨人だけは行かないな言っとったのが、ふた開けたら巨人取るじゃないですか。すごい裏話ですね。しかも手挙げていきますって言ってね、泣きながら会見してたんですよ、はい、巨人って。それまで俺は高木大成さんのいる慶応の先輩のいる、あの西武かやっぱあの横浜かなとか言ってて、あら巨人だったからね。あらちょっとなんかそこはね変化球掘ってくるんですね。だから、はい、お題変わってないですか。お題浜中君のなんか食らいつきますね。どういうことですか、どういうことですか。キャッチャー谷繁さんばりのこのインコース連続球。谷繁さんのインサイドのボールはやっぱ要求良くなかったですね。いやあれはあれはボーグルソン、ボーグルソン、ボーグルソンね。だいぶあの泥仕合になってきました、ね、ちょっと一回ブレイクしましょうか。はい、ちょっとチャンネル登録の方法改めて、で人数増やすためにもおさらいしましょう。はい、今度は、はい、まず YouTube にログインしていただいて、うん、はい、今度はこちらカットボールチャンネルのページに行っております、はい、このカットボールチャンネルのこの赤いチャンネル登録という文字、この文字を押すだけで登録がもうこれで完了しますので、はい、皆さん登録よろしくお願いします。ケンシンさんがへー言ってますけど大丈夫ですか。いやあの、ね、僕もね友達からどうやって登録してらいいんとか言う、どういう何とか言って、カットボールってどんな字とかって言われるんだ、はい、カタカナでわかるでしょうと。カタカナで分からない人もおりますから、はい、カットボールチャンネルでトラバンチャンネルで皆さんぜひ検索してチャンネル登録どうぞよろしくお願いします。さあ、中日のチャンス続いてます。6回の表2対1中日1点リードで2アウト1塁3塁、うん、バッターボックスには強打タイガース、ここで乗り切れるかどうかが一つ大きな節目となりそうですが、ガルシア大丈夫ですかね。ちょっとこれ骨董がことならピッチャー交代も矢野さんは考えてるでしょうか。まだ6回ですけどもね、まあ、でも球数も結構いってるんで変える可能性もありますね。今89球さあ、試合が2対1ちょっと甲子園球場緊迫してきています。じゃあこれガチンコトークいきますか。はい、じゃあ次のガチンコトークのテーマいきましょう。はい、はい、続いてのテーマはこちらです。はい、ドン、鬼門。出た。おお。鬼門。またこれ さっきも手書きでしょ、東さん。はい。これちょっと なんだか分かりますか、こちらの。はい。ドームでしょ。はい、そうです。名古屋ドームを。名古屋ドームが鬼門という話ですね。はい、ああ、今抑えました。ガルシア抑えましたね。はい、強打をセカンドフライに打ち取りまして2対1、中日1点リードで6回の表終了しています。はい。さあ、名古屋ドームの鬼門、これは浜中さんずっとタイガースは言われてましたもんね。名古屋ドームってなんでか分からないですけど、球場に入った瞬間になんか暗くなるんですよ、みんながなんか元気がなくなるんですよ。へー、球場でガッっていうのがなくなるんですよ、なんでか分からない。吸い取られるんですかね、分からないですけど。なぜですか。いや、みんなやっぱり苦手意識があるんで、やっぱり染み込んでる、染みついている。その当時のあの川上健進さんがすごかった時、川上健進さん、山本昌さん、はい、バンチ、はい、背の高い人ばっかり、ちょっとマウンドがね、はい、僕のちょっと高いんですよ、他の。だから近く感じるんですよ。近くなってないですか、あれ。いや、ほんま、近く、こんな18.4。ほんと高いのよ。で、甲子園が全然フラットやから、はい、すっごい甲子園投げづらかったんですよ。あ、そんなに違うんですか、体感。甲子園もう踏み出すとこ、ごっつい掘って掘って、投げる前から、掘ることでだいぶもうスタミナ使ってた。もう足使ったわ、もぐらじゃないんだから。
え、じゃあ名古屋ドームのマウンドがじゃあそれ独特なんですか、他の球団と比べても。当時で言うならば多分一番高かったし、まあ、あのどっちかったらね、足腰がそんなに強い選手はドラゴンズ いなかったと思うんですよ、うん、結構走らされすぎて当時、はい、疲れてたからマウンドの傾斜を使って勢いよく傾斜がある方がこうドーンと前に、そうですね、で、まあ、先発ピッチャーっていうのはある程度、そのグラウンド整備の人には言えることは言えるので、あ、固めにしてとか、うん、柔らかくしてとか、ちょっと傾斜が強めがいいとか、あ、うん、ちょっとまあ我々体感で苦手だったなというね、タイガースから見れば名古屋ドーム鬼門のイメージありますけど、ちょっと具体的に数字で見ましょうか、はい、はい、こういった数字になっております、うん、はい、全282試合、これ1997年から現在今シーズンも含めての数字です。名古屋ドームできた時からずっとですね、はい、はい、で阪神今シーズン含めてやっと100勝を挙げましたが、うん、それまで176敗という結果で勝率は3割6分2厘という結果になっております。ね、そうですね、ちなみにこれ細かく紐解いていきますと、1999年、うん、野村克也さんがタイガースの、ね、監督した時には1勝8敗名古屋ドームでね、1勝です。翌年2000年、まあ、同じく野村監督でした、1勝11敗で、2006年、これあの2005年優勝の翌年ですからね、うん、でも阪神は名古屋ドームで1勝10敗、で、今ご紹介した1999年と2006年はいずれも中日が優勝、うん、だからまあ名古屋ドームで阪神相手に貯金を作って中日が優勝したという歴史もあるんですよね。ちなみにこれ2003年、あの星野仙一さんでも大フィーバーで阪神が久々に優勝した年でも名古屋ドームでは4勝8敗、阪神負け越し、うん、実際勝ててないんですよ ね、そうなんですよ。これ2006年やっぱり2006年で中日が優勝しましたよね。あ、しましたね、やっぱこの差ですよね、やっぱり ここで勝てなかったっていうのが ね、はい、これ健二さん今だから言えるなんか秘密はないんですか。秘密、うん、まあやっぱ阪神からするとやっぱりあのファンでしょうね、ファンの方がやっぱり名古屋ドームってその甲子園と違って数は多かったんですよ当時からね、あの大阪からわざわざ車で来てるんですけど、阪神はもう大阪から車で来るからやっぱ疲れとったんですよ。そうですね、ちょっと移動かかりますもんね。あのやっぱ車で多かったですよ本当に。家僕帰る途中いつもこう終わった後阪神タイガースファンの中をこう黄色いトラックとかなんかこう黄色いトラックぐらいでこう一緒にこうこっそり帰ってましたけど、はい、それぐらいあのやっぱ元気、阪神ファン元気がなかったですね。あ、うん、ちょっと疲れた、声も届かないっていう、あんまり届かないんで言いたくないんですけど、名古屋ドーム音響が良くないんですよ、はい、エコーが効かないんですよ、ね、エコーが効かないでしょ、はい、あ、そうなんです。そうそう、じゃあの指摘を飲み込んでいくあの阪神ファンの勢いが、そうそう、名古屋ドームでちょっとこう生かしにくい、うん、だからあの阪神の盛り上がった応援とかも、うん、あ、なんかこうなと甲子園で投げてると、はい、もうごっついなんかもう飲み込まれていくのピッチャーが、もう全然嫌で、なんかもう、あ、そうなんですか。甲子園ってこう なんだろう、こうみんなこうテーマソングみたいなのあるでしょ、なんかこう、はいはいはい、選手のね応援歌、山中選手も最初のその2003、4年ぐらいまでは阪神タイガースのいわゆる雑魚キャラ音楽っていうんかな、あの雑魚キャラ音楽なんかあるでしょあのまだレギュラーなってきてない人のあー、はい、あの独自の曲が与えられてへんかと考えられることを謙信さんが雑魚キャラと言いました。もう謙信さんが炎上しないですか、大丈夫ですか。雑魚キャラっておかしいけど、なんかちょっとそういうのが、はい、あのまあそれ聞くとちょっと落ち着くんですよ。あ、このバッターはちょっとまあええかなと思う。そうか、その音楽で、うん、あ、雑魚なんやと分かったと。雑魚っていうか名古屋ドームではみんなそういう風なあの金本さんのあのすごい、はいはいはい、歌とか聞こえないんですよ。あ、それだけで全部気持ちが違う。全然もう音が通りにくいですよね。音が通りにくい。本当に甲子園のあのアリアスの音楽とかも最悪でしたもんね。もう苦手でしたよ、ね、ずっと口ずさんでましたもん、なんか。あ、そうですか、うん、おお、今ちょっとタイガースチャンスありましたよ今。ガルシアに結局代打高山を出しまして、高山も凡退したんですが、近本がヒットで、あ、今2番木浪もヒット、うん、近本木浪の連打で1点を追うタイガース6回の裏、ワンナウト1塁2塁で中軸です。陽川、サンズ、大山のクリーンナップ。さあ、健信さん、浜中さんへの質問もまだまだ募集してますからね。ちょっとここ試合見ます。
これピッチャー変えれないもんね。でも70球ですね今福谷が、どっちみち次打席がね、まあ、そういうとこやっぱりね来るっていうのもあるし、まあ、福谷もここ乗り切れば勝利投手の権利もね、まあ、もちろん今持ってるんですけど、しっかりと持ってマウンド降りることになるのか、打席に陽花は、陽花はほら浜中さんの弟子っ子でしょ。弟子っ子ではないですけど、まあまあ一応ちょこっとだけは教えたりしましたけど、そうでしょ、はい、で今シーズンホームランないんですよね。まだまだないんですよね。って言ったら結構出たりするんでね、こういうところで。おどうですか、師匠が言ってますよ。ホーム変わりましたね。ホームがちょっとオープンスタンスで、ね、オープンスタンスで、あーこれ思いっきり空振りしました。浜中さん大丈夫ですか。これあの昨日も結構こういう空振りあった後のこの犠牲フライもあったんで、そうでしたね、はい、もうちょっとで満塁ホームランでした昨日、ね、そうですね、惜しかったですけどね。2対1中日リード、阪神6回の裏ワンアウト1塁2塁、打席陽花はワンボールワンストライク、変化球で空振りの後、選手はもう自分の音楽は応援歌とかできてるのあるんですか、ま、ない、雑魚キャラになってしまいます。あれ出た、陽花選手の打球が左中間、ほら入った、嘘、浜中さん嘘でしょ、今シーズン第1号あそ予言通りですね、すごい勝負師浜中治勝負、いやー弟子に打たせたスリーラン、いやいや打たせた、打たせました、逆転4対2、いやすごいすごい、これは浜中さんすごいわ、俺拍手してていいのか、え今打ったの何でした、スライダーじゃないですかね、スライダー、フォークではないと思うんですけど、まあその前空振りしたやつみたいな感じ、ねね、ちょっと膝がカクッと折れるような空振りの後、同じ球をじゃあ仕留めての左中間、ね、そうですね、すごい、一番甲子園の深いところでしょ、しかも飛距離まだお釣りが来る余裕ですね、あそこに僕は浜中選手2発打たれとるんですよ。ああ同じ、あの一本でも名古屋ドームなんですよ、名古屋ドームだった、はい、一本名古屋ドームで甲子園一本なんです。僕はあそこに打たれた記憶あるのよね、なんか多分そ甲子園のね、甲子園のだったと思います。いやこれはいいホームラン見ましたね、このホームラン大きいですね、でもね大きいですね、4対2、はい、逆転だから、ね、ピッチャー変え、あの、ね、変えたなるようなところでもう生かすしかないしっていうところですよね。次打順が回ってきてね、代打で変えるっていうのがね、やっぱりセリーグの難しいところですよね。当時のタイガースの強い時だったらもうこれすぐ変わってましたよ。あ、もう JFK にっていう。JFK、J、あのそこまで行く前になんかおったよね、パーム投げる人挟みます、ね、橋本、あ橋本とかエグサとか、はい、エグサとかそういうなんか、はい、渡辺、はい、そうそう微妙にいいピッチ、はい、なんか微妙にいいピッチャー、めちゃくちゃいいピッチャーです、微妙にピッチャー、トラワンちゃんの皆さん、めちゃくちゃいいピッチャーです、微妙にっていうのは、はい、そう JFK に比べたら比べてね、比較した時に、比較した時に、はい、そのいいんですよ十分僕らからさ、我々からさ、それも十分セットアップに使えるようなピッチャー、うん、何をフォローしとんかよそんなはずじゃないんだけどな、うん、いやでもこれはちょっとタイガースの流れが来るホームランになりましたけど、健進さんあれですね、うん、あの一つ勝つのってピッチャー難しいですね。そうですね、本当にね、あのコツとかあると思うんですけどね、なんかねコツ、なんか勝つためのコツですか、多分ね、ここ乗り切る、あの僕もともとこういうピッチャーでした、こういうピッチャーとかしいけど、こう、はい、肝心な時に打たれて同点とかで勝ちがスルッて消えていくっていう、で谷重さんにいつもあのその日の夜呼ばれて、はい、食事連れて行ってもらって、だからお前勝てないんやっていつも言われてて、踏ん張れんからや、ここが7イニング行ったら次つぎ込めるんやけど、6イニング目ってつぎ込めんのやって言って言われてて、いつもここを踏ん張れと、踏ん張れと、はあ、それは何だ、踏ん張れるピッチャーと踏ん張れないピッチャー何が違うんですか。やっぱりさっき浜中さんが言われたように、やっぱり、まあ、一回り目、はい、ここが多分重要だと思うんですよ。ほうほう、このインパクトを作っていくっていう、あでだからそこでやっぱりこうなんかフルメニューでいくんじゃなくて、うん、なんかピッチャーはまだ本当はこのカーブとか投げとけば抑えれるんだけど、カーブを使わずにとか、 あえて手持ちのカードを全て見せずに、うん、そうそうそうね、うん、そういうピッチャーとかは多分いけるんでしょうけどね。そういうピッチャーをできるピッチャーは今阪神で言ったら西ですよね。あ、まあ、シュートシュートって言ってて、うん、意識させておいて、こう、はい、よく DeNA の外とかにやってたんですけど、チャンスでも一球もいかないみたいな、はい、そういうのできるのは西かなっていうのは、うん、なるほどね、一球投げることでね、はい、インパクトを、でそれがシーズン通して、はい、それぞれにデータが積み重なっていくのがプロ野球ですもんね。バッターでもね、ちょっと浜中選手だったら
胸元のがいいのか足動かす方がいいのかとか、はい、多分足の方をこうバッてずらした方がいいとかね、はあはあ、ただインコース投げるんでもなんとなく投げるんじゃなくて全部シュート投げるんじゃなくてストレートで1回ちょっととかね、うん、そういうのとかあると思うんですよいろいろと。うーん、なるほど。いや深いですね。いや、まあ、そういうもまあね、もったいないな。でもねえちょっと今もう先輩のね、いや、もったいないっていうか、せっかくね僕もこうはるばる東京から来たのにと思ってすいません大阪までお呼びしまして、こんなシーンを見に。さあ、じゃあチャンネルの登録増加人数、はい、見ましょうか。はい、はい、お今ちょっとボーあったよ。あれ、これもいった。あら、ボーもホームラン。ほら、ボーはもう今日2本目。先ほどはライトへ、今度は左中間へ。2日で3本飛びますよね。え、じゃあだからそれは言っちゃあかんことになってるんで。そうなんですか。ボールがね、僕ね、ボールが飛ぶってずっと言っとたら、はい、あんまりそれは言っちゃいけませんみたいな。今年ボールが飛ぶ言っちゃダメ、うん、あのボールが飛ぶ説はやめようみたいな感じ。それ誰に言われたんですか。僕 の、 あの関係者の人に。関係者。いや、 YouTube チャンネル、僕の YouTube チャンネルに、はい、今年はボールが飛ぶっていうんじゃなくて、はい、なぜかボールが飛んでいくみたいな感じなで、基本的にね、はい、あのフェンチョクシングルヒットって多いんですよ今年。あ、フェンス直撃なのに二塁まで行けないケース、はい、で京田選手とかでも名古屋ドームの深いところにフェンチョクでシングルヒットなんですよ、はい、そんなんてね、多分経験してると思うんで、はい、ちょっとボールが飛ぶといて、そういう意味、打球が速いから、あ、打球が速いから二塁まで回る時間がない、言っちゃいかんって言って、なんで俺が言ったらめちゃめちゃ言ってます。なんかみたいなことは浜中さんは言いたいのかなといういいアシストが入ったところで、じゃあちょっとチャンネル登録増加人数見ましょうか、はい、阪神のリーダー6対2、4点に変わってます。はい、はい、トラマンチャンネルが600人また増えました。はい、ありがとうございます。カットボールチャンネル増えましたよ。お、230人ありがとうございます。それぞれ100人ずつ増えましたので、はい、ここでさあ、じゃあ行きましょうか。はい、はい、1枚ずつどれにしよう、はい、今タイガースの攻撃終わりましたね、はい、6回終わって6対2、タイガースのリードが広がってます。どうしようかな。はい、浜中さんからでは、はい、お前のうちお願いします。浜中さんからね、どっちすみません、どっちが浜中さんが分かってない。始まってから1時間以上経ってます。好きな方、え、どっちが分かってないの。いや、分かってないかもよ。分かってない。さっき気づい、さっきちょっと気づいたよ。カードをもらって、はい、ちょっと待って、あら、あら、ちょっと、はい、あ、じゃあちょっと YouTube をご覧の皆さんにも見てもらって、はい、はい、ズバリファーストキスはいつ。あ、聞きたい。あの野球の解説しないといけない。いやいやいや、それは聞きたいですよ。野球しないといけないよね。それはもう和歌山のね、いや聞きたい、南部高校、まあ、南部高校バカにしました。いやいや、してない、してない、してない。南部高校、場所から行きましょうか。やっぱり海沿いなんですか、その和歌山にとって。白浜でも太平洋見てとか、はい、確かにアドベンチャーワールドで、アドベンチャーワールドシャチ見て、アドベンチャーワールドでやってたらダメですアドベンチャーワールドはダメです。でも場所か確かに海ですね。海、うん、出ました。皆さん、浜中治虫さんのファーストキスは海を見ながらしました。あ、相手は、相手は言えない。あ、これはもう中学校の野球終わってからです。あの中3の秋ぐらいです、ね、あ、南高校入る前に、はい、まあ入る前にやっとこうか言っていや、こんな感じで言ったらあかんな。お名前は、いやいや、何を言ってるんですか。名前を言え、ダメです。そこはこうピー入れてくれるのだったらいいですけど、完全生放送ですもんね。そう、追いつかないでしょ、基本的には。騙されそうになりましたけど名前はですね、はい、どんな味したんですか。どんな味、はい、磯の、一般的にはレモン、磯の香りですね磯の香りしましたね。ちょっとしょっぱい。磯の香りが。ちょっとご飯進む。でもただ波の音がね、はい、いい感じで聞こえて。うわー、ロマンチックやなー、ね、はい、じゃあ次健信さんお願いします。はい。いや、健信さんのファーストキスも。いや、違うでしょ。違うでしょ。それは違うでしょ。怖い怖い。それは違う。いや、うずしおみたいなでしょ。なんぼこれね、僕はやっぱね、こうドラゴンズ。一筋で来てよかった。ここに飲まれない僕がおるこんな流れに飲まれない僕がおる。ここで、ああ僕もですかって約束はあそこから引くっていうふうになっとるんです。今聞いたな。危なかった。僕ですかってついつい言うとこやった。いやー、ちょっとじゃあ引いてもらいましょうか。はい、はい、ではそうか、
さんお願いします。僕は何でも端っこが好きなので、はい、はい、じゃあ東さん、はい、カード、はい、ありがとうございます、はい、実は僕〇〇が大好きですってことを教えてください。意外な一面がいいですよね。はい、はい、実はと。どうでしょう、言いたい、どういう感じのですか、ま、勝手に私なんかが同世代として思ってるイメージっていうのは、うん、まあ、男前で、はい、で中日の大エースいやいや、でも投げても凛々しい、打ってもすごい、はい、こう欠点がないイメージなんですよね。欠点だらけですけど、いやいやいや、なんかこうだから実はこんなに弱いとか、はい、うん、なんかその弱点的なことがあれば。弱点はでも多いですよ。そうなんですか、うん、はあ、僕はあのまず人混み恐怖症なんですよ。え、そう言うと、はあ、人混みが囲まれると、はい、もう体中冷や汗かいて、え、もうこれ多分昔からなんですよね、はあ、うん、なんかきっかけがあったんですか。大学時代に、はい、あの明治大学の時にこう、まあ、たまに学校行くじゃないですか、はい、たまに学校行くんですよ、はい、それ電車乗るじゃないですか、はい、その時に気づくんですよ、はあ、電車、あ、東京人多いですからね。電車乗った時に全然冬でみんな寒そうに乗ってるのに一人汗かいて、はい、で、あの各駅で降りるんですよ、暑すぎて、なかなかたどり着かないみたいな感じ で進んでもう一回乗るみたいな感じでね。でそれがたまたまなんかなと思ったけど、それやっぱりプロ入ってもやっぱ人混みとか行くとちょっとこうもわーんと倒れそうになったりとか。あら、そう、ぎゅうぎゅうに人がいる状態がダメなんですか。牛乳牛乳とか、あのマウンドに立ってていっぱいお客さんが見てるっていうのは大丈夫、あの距離感はいいんだけど、あ、うん、ちょっとこう迫ってくるっていう感じのなんか弱いんですよ、だから、じゃあ報道ステーションでね東京行ってもお仕事されてますけど、あんまり行きたないかったりするんですか。どうなんですか。仕事やからね、あれ仕事やからね、でなるべく近寄らんようにしてもらってる、うん、ああそうですか、意外なんか、はい、プロ野球人ってやっぱりね、もういろんな人に見てもらって囲まれてっていうような気がしますけども、はい、ああそうですか。さあそれではガチンコトーク3つ目のテーマいきましょうか。はい、はい、現在ゲームは6回終わって6対2ですね。タイガースがリードしてもう終盤入ってます。はい、はい、では3つ目のテーマはこちら、はい、トラファンとドラファンということで、まあ、先ほどもファンのお話出ましたが、はい、それぞれどういう印象なのか、はい、ぜひお聞きしたいです。じゃあどうでしょう、浜中さんが考えるドラゴンズファンの特徴みたいなのありますか。だから先ほども川上さんも言われましたけど、はい、名古屋ドームってあの声が通らないんで、うんうん、あんまりこうヤジとかも聞こえてこないんです。だからヤジられるっていうことはまずなかったのかな、あんまりなかったなっていうのはありますね。あの阪神ファンがよくその他球団の選手をヤジるっていうのはよく聞きますけど、はい、浜中さんがヤジられることはあったんですか。阪神ファンですか。阪神時代、いや阪神ファン以外にここの球場行ったらようヤジられる。僕ね、あのヤクルトに行ったら、はい、神宮のライトから一人ね、ずっとやじられてるおっちゃんがおったんですよ。わかるわかる、神宮わかる、メガホンが来てね、神宮上品でしょ、メガホンがあかんのよ、ね、いつもね浜中脱臼しろ脱臼しろずっと言ってくるんですよ。脱臼しろあかん、いやあの、ね、ほんまに苦しんだやつやから、浜ちゃん本当にずしんとくることを言ってくる、ずっと言ってきたら、うん、もう後の方も無視しましたけど、うん、で僕最後1年ヤクルト行ったんですよ。あそうや、ご現役さんで行った時に浜ちゃんごめんなあ言って謝ってくれたんで、その人なんですよ。声聞いたことあるなこの人やなと思ったら、あ浜ちゃんごめん言って、頑張りや言って、あ最後は優しくしてくれた、脱臼したらあかんで言ってそうね、味方になってくれるんや、違うチーム行ったら。なるほど、ね、やっぱ同じですね、多分ね。あの僕はマウンドにいるから、はい、ちょうどヤクルトも銀さんみたいなのがあって、そこのちょっとポールみたいに立っとんなんか、はい、その辺ぐらいから誰かは分からんけど、はあ、なんかねおーおーおーとかってこういうのなんかあの独特のあのメガホンのね、はい、あれが通るのよ。ほんで意外とお客さんがむちゃくちゃおるわけじゃないので、はい、甲子園みたいに、はい、スーッとこう風にホワーンって声が乗ってくると、うわこいつよく知ってるなそのネタとか、あプライベートのこととか、プライベートのこととか、そういうのがフワーンって入ってくるんですよ。
例えばどんなことを。そこをこれ引いてないのにそこ俺は騙されんぞ。いい俺は騙されんぞ。騙されんぞ。いや初心者マークゆえの初心者なの。初心者マークゆえのこれは強気ですから絶対生きていけますよ。ありがとうございます。はい、ああやっぱそんなもあるんですね。そういうのもあって、ね。なんか神宮なんてね大都会にある球場ですから、はい、なんか上品なのかなって勝手にイメージしますけど、うん、そうじゃないんですね。はい、じゃあその健司さんが考えるトラファン、はい、ヤジは多かったですか阪神は。ヤジ多いんですけど例えばさっき言ったら練習中ね僕が先発で投げて、はい、次の日ってはジョギングするんですよ外野を、はいはい、でポールからポールねライトからレフトへって走ってると最初にこのなんかこうお客さんが入るなんかあるでしょなんか当時から本能って歌が流れてきて音楽はなんか誰かの歌が流れてきて、はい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 ね、心地よくなってきてジョギングしとったら、はい、子供たちが来て、はい、おいこら健心とかで子供がですか子供がもっと走れとかって言うんですよあら遅いぞとかデブとかなんか言ってくるんですよで僕も最初無視しとったんですよ、はい、でまたポール近づいてきたらそのライトポールの方にまた子供3人が小学校中学まあなんか56年生ぐらいの子がまた健心とかもっと早く走れとか言うから、はい、こっちもイライラしてきてなんかせっかくいい音楽聴いてなんかゆっくり走ったのにお前なっつって何歳違う何歳違うお前ちょっと怖いっつって何歳違うと思っとるんやったはいとかなってお前健心ってなんで呼ぶんやお前っつって川上さんだろってはいっつって川上さん頑張ってくださいっていう、はい、ほんでまたこうやってきて、はい、よし今度帰ってくるじゃないですかまた、はいちゃんと言うんからとお前謙信って言うからもう笑えてきてそれは関西人の子供ですよ ね, もう俺もそれ関西人の子供って言ってもうこれでいいのよって言ってあだから名古屋では絶対ないことですそういう、うん、その子たちが今どうしてんのか見てみたいですねどんな成長を遂げたのかちょっと気になりますきっちりした大人になってるんでしょうねそのかししっかりしたんでしょうねそうかまあでもそんなねヤジなんかもプロ野球の花なんて言い方もしますから、はいはい、ねそんなも含めて今まだ5000人しか球場入れませんからね、うん、早くこう何万人っていうのはね入れるような球場になればいい。あ、今小畑が打ったエラーですね。エラーショートのエラーですね。え、これプロ初ヒット。え、ショートいい当たり1番2番で強打が足に当てた。これは浜中さんから見て全然エラーです。全然エラーですか。全然内野じゃない。全然違いますね。エラーかープロ初ヒットお預け。あれこのイニングまだ続いてるの。いやこれ7回なんですよ。6対2あっさり終わりました。終わったの？はい。岩貞が投げててすぐ終わりました。そうです。そんなこと知らなかった。6対2阪神4点リードで7回裏ノーアウト1塁小畑が出ました。はい。ああ書きますか。あ書いておきますね。はい。代打上本が登場です。小畑がね昨日プロ初盗塁。はい。牽制球掘られたのにもう一目散に二塁走ってセーフやったんで、ね。はい。珍しいプロ初盗塁でしたけど。はい、コメントも続々来ておりますが、はい、はい、阪神ファンの千代ちゃんさんから、はい、川上さん、高山に一言くださいということです。あ、明治大学の後輩ですから、はい、今日途中ゲーム出てね、ちょっと凡退してましたけども、はい、どうですか、新人王も取ってね、これはもうニュースター誕生だと我々思いましたけど、思いましたよね、はい、だから福留孝介がね、はい、はい、僕仲良くこうオフとか会うんですけど、はい、高山のバッティングはすごいよって言って、うん、もうすごくこうすごい評価してたんですよ。1年目終わったと。あ、そうなんですか。パワーもあるし。へえ。まあだけどその時に思ったのが、うん、ちょっと泳ぎすぎなんですよ全部。あ、泳ぎすぎ。バッティング練習とか腰バーンって振ってると思うんですけど、はい、試合になると結構1年目も泳いでる感が、あ、ちょっとこう前に出されてるような感じですかね。ピッチャーからああいう動きを見るのはすごく嬉しくなってくるんですよ。投げてると泳いでる動きっていうのは、あ、ピッチャーが何て言うんですか、自分が優位に立ててるみたいな、優位っていうかやっぱりそのドーン行ってフワンっていうのをパターンが出来上がるっていう、ああ、仕留めるイメージが作りやすい、うん、だからそういうのが多分高山君なくなるとすごくもうレギュラーとして、なんかどうなんだろうね、バッターってどういう意識、ピッチャーからするとそういうね泳ぐっていう動きが多い人っていうのは仕留めれる方法はあるかなっていう。
どうなんですか、まあ、金本監督もね、ずいぶん高山のバッティングはこう中止して手ほどきしてたイメージもあるんですけど、高山ってでもこのバットコントロールがすごいやっぱ天才的なんですよ、はい、なんか当てに行くのもそのバットコントロールがいいからこそやってしまうんで、うん、インコースを器用に打つイメージありますけどね、はい、ただそれが高山の良さでもあるので、うん、でその新人王取った後次ホームランを打ちに行ったんですよ、あの、うん、増やしに行ったんですよ、だから引っ張る打球が多くなって、はい、あの体が全部開くようになったんですよ、でそこでまたちょっと今度崩れてきて、で1年目のバッティングを戻そうとしたんですけど、それもやっぱ結局1年2年ぐらいかかって、そんなかかるんですか、かかりましたね、昔やってたことをやるだけと素人考えで思うんですけど、はい、そうじゃないんですか、やっぱりホームラン増やしに行った、全部ライトにホームラン打ちに行ったんですよ、センターにホームラン打ちに行けばいいのに全部開く打席が多くなって、で昨年ですねそれが治ってきて結構逆方向へのヒットも出て、うんうん、いい形にはなってきたんですけども、やっぱ今年ちょっと開幕の方がつまずいたじゃないですか、はい、もうずっとノーヒットで、はい、やっぱそれでやっぱ焦りはかなりあると思いますけどね、ねえ、なんとかうまくこう乗っていってもらいたい、まだシーズン、ねね、終わったわけじゃないですからね、まあ、明治大学ね結構あのベイサーズは佐野選手とかね頑張ってるから ね多分そういうのもね多分刺激に なると思うしね、はい、うん、まあ、このまま終わるような選手じゃないでしょうかね、いやもちろん絶対、うん、はい、ないですね、はい、頑張ってもらいたいですね、はい、さあタイガースがノーアウト一塁二塁とチャンスが広がっている7回裏、1番近本がバッターボックスです。じゃあちょっとこれタイガースがチャンスなこともあります、一旦こうガチンコトークはお休みにしまして、試合を見ながらちょっと私から緩めの質問を健進さんにもあのぶつけていきたいなと思ってますけど、ガチンコトーク終わってまだ緩めのがなんか、はい、そうなんですで台本に書いてあるんですよ、なんかようわからん、なんかこの結構でもね今まで聞いた話も結構たくさんあるんですけど、もし中日から監督就任の要請が来たらやりますか、はい、もうさっきも言ったように、はい、ゲームは好きです、ゲームは好きだけど、テレビパワープロとかね、あのああいうのは好きですけど、はい、そのそういうのも自信がないです、そうなんですか、まあ、ちょっと見てみたい感じはね、だから僕はさっき監督したら星野さんみたいになるんじゃないですか、もう怒ったり人変わったようにもなんか、ね、覚悟しとけとかでねしてほしいみたいですけどね、ねえ、はい、切れ癖があるとか言うのでちょっとじゃあまあね、トラマンチャンネル今日カットボールチャンネル同時配信ということもありますし、じゃあ健進さんにね、阪神の、まあ、はい、藤浪投手の話どうですか、この間勝ちました、ねえ、ね、勝てない勝てない勝ちました、うん、そこからどうですかね、なんすかね、でも本当に元気ですよ、元気、あのパワーは、パワーが元気なんでね、はい、まあ、僕もなんかこうこの前ちょっとそんな話をしましたけど、うん、力める元気さがあるんですよね、あれが邪魔なのかなっていう時はあるんですよね、力める元気さ、僕ね藤浪くんが、はい、解説してて、はい、名古屋ドームであの辺ぐらいからちょっと変わってきたなっていう時あったんですよ、はー、それいつですか、今年ですか、いやいやもう全然悪くなってきた時っていうのが、悪くなそちら側に、はい、それって大谷くんが160キロぐらい投げたりとかした時ぐらいの、はい、日本ハム時代の日本ハム時代の時に名古屋ドームで投げた時に、なんか妙にもともと藤浪君って肘が上がる、柔らかく使って肘が上がったのになんか急に抱えるようになってきて、だけどスピード感見ると急に155とか4とか出て、ええと思った時に、あれでもフォームがやっぱりちょっと違うなっていう風に見て、違うぐらいに変わってたんですか、なんかあの辺ぐらいからスピードはアップしたんだけど、コントロールがすごい荒れるようになってきたから、もともとそんなにコントロールがあの四隅に行くっていうのは、うんうんうん、あのスピードではまあありえないぐらい難しいと思うんですけど、はい、だけどやっぱりこう抜けたりとかするっていうのは増えたのかなと思うんですけどね、うん、まあ大谷藤浪といいますとライバル関係で、うん、ね、高校時代から騒がれて、でそれぞれプロに入って、まあ、比較的早い段階で活躍した選手で、ちょっと現状言うとね、大谷まあね、選手は海を渡り藤浪投手は苦しんでるんですけども、ピッチャーってスピードになんだかんだ言ってこだわりたいんですよ、あ、うん、実際あの山本マスさんってね、はい、前世紀って133、4キロじゃないですか、はい、マックスのスピードが、はい、で40歳ぐらい超えてから140出てとか言うんですけど、うん、あの山本さんですら
140出たことに喜んでたりというか、やっぱスピード出てるっていう、やっぱり、あ、そうなんですか、うん、なんかスピード出るっていうのはすごくこうね、そこにも邪魔があるっていうかね、逆によくピッチャーの方ってあの、うん、投げた後スピード感を見るじゃないですか、そうそう、やっぱ川上さんも見られてたんですか、あの見ないようにして見る、チラッと見る、見たらいいじゃないですか、キャッチャーの返球がタイミングちゃんと外してくれる人やけど、ちょっとあの甲子園とか上にパカッて最初消える時あるのよ、すぐこれやばいって、後ろ見ようかなと思うけど、後ろ見たらこの場面でいかんなと。でもピッチャーで絶対ダメなのが、すぐ見ようとするピッチャーはだいたい崩れやすくなるパターンが多いですね。あ、そうですか、名前は言えないけど、そこと勝負しちゃうっていうか、はい、何を勝負してんだろう。でスピード感ってやっぱり甲子園なんかで言うと、やっぱり僕らの時からやっぱあのベースのファースト側の低めとかはスピード感が出やすくなるんですよ。ああ、右バッターのアウトローが出るってことですよね。インコースは出なかったりするから、そこでもやっぱり、はい、そこに集めれるピッチャーと集めれない投げないピッチャーって、うん、ねえ、そんなこと言ってた。お、今木浪がタイムリー打ちましたよノーアウト一塁二塁から近本が送って、ワンアウト二塁三塁からの木浪タイムリー。いやー、阪神8対2、ちょっと一方的になってきましたね。え、全てがアウェーだなー、うん、あー、なるほどね、球速へのこと、あり、まあ当然ね、ピッチャーになるがゆえのね、そうなんでしょうね。ちょっとじゃあ、あの本当にどうでもいい話聞いてもいいですか。私も前から気になってたんですけど、謙信さん の、 あの怒らないでくださいね、怖いですね。あの謙信さんって帽子ずれてませんでした？そうそうそう、ずれる、あ、言われたでしょ。でだんだんね、絵画が7回ぐらいになってきて、なんだろう、ピンチとかなってきたりすると帽子触ったりとか、斜めなんかこう締めたくなるんですよ、全てベルトも。でも前はベルト締めたりとかギュッてしとったけど、そこまで行くの手めんどくさいから、はあ、もう帽子とかこう触ったりとか、はあ、こうなんか増えるんですよ、やることが。分かります、帽子ずれてるっていうのはね、東さん、そのま、はい、っすぐ、普通チームのロゴってちょうどこうおでこの真ん中といいますか、まあ、眉間の上に来るのが普通ですけど、はい、被りますね、どっちかにどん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 剣士さんって帽子回ってくる、ね、こっち側ですね、右こっち側に行くんですよ、やっぱり、まあ、最後も帽子横向いてるんですよ気になって気になって、ね、なんで横向いてるだけど、あれ僕が一番最初の流行りじゃないですか。あの後メジャーリーガーもみんなこっちに向いて本当ですか？それはないですけど、流行らすために、あえて、いやいや、真剣に聞いてます？そんなわけない。あれはちょっとネジを締めてる感覚なんでしょ。やっぱね、もう一つは、はい、やっぱりこうセカンドにランナーいると、はい、なんかこう、こうなんか触ってこうホーム向いてんだけどセカンドを見てる感を見せたい。俺ちょっとお前のことも見てるで。ホンダホームこっち向いてんだけどこっちしとったらなんかセカンドも結構視野に入れてんのかな。あ、そんな理由なんですか。ん、まあそれもあるでしょうね。あれバッター気にならないですか、帽子回ってくるの、謙信さんの。まあじっとしてて回ってきてたら怖いですけど、まあ投げた後に回るだけなんで、そんなに。そうですか、どんどん回ってくるのがずっと気になってたんですけど、はい、うん、あまり気にはならないか。そうですか、気になる、はい。さあ、チャンネル登録増加数見ましょうか、はい、先ほどからトラバンチャンネルの方は増えてますが、今はおトラバンチャンネル730人、カットボールチャンネルちょっと伸びが今、どうしたどうした、若干ね、全てがやっぱこの試合展開、試合展開もありますこれ、ちょっと確かにね、7対2ぐらいのイメージですけど、これ、はい、8対2ですか。ではトラバンチャンネル登録者数が100人増えたので、はい、浜中さんにこちら、はい、お願いしたいと思います。これいいか悪いかわからないですね、ちょっとね。いや、いいんです、もうこれはもうタイガースファンの皆さんの願いが乗ってるわけです。基本的には全部終わるんじゃないですか、聞いて時間的に。何これ、またお願いします。お、違うの言った、違うの言った、はい、そんな思い出ないかにさ、あずまさん、カード、はい、え、何これ、はい、あ、先ほどの実は僕〇〇が大好きですを浜中さんにもお聞きしたいと思います。何が大好き、はい、好きなこと、そうですね、じゃあ、 奥さんの好きなところを10ほど挙げてもらいましょうか、今から2個だけでいいですか。寝るんや2個やったら、2個やったでんねや。僕ね、最近、はい、ちょっともうしょうもないあれなんですけど、はい、20にハマってまして。あ、私も好きです。え、知らないですか。あのね、 J.Y. パークさんのはいはいはい、あの縄跳びダンスのオーディション番組の、はい、ケンシンさん、その冷たい目やめてください。やめてもらいます。僕ね、
本当なんかあんまり知らないんですよ。何二重って言って二重跳び二重跳びじゃないですか違います。え韓国でオーディション番組があって、あそこの J.Y. パークさんっていう有名な作曲、はい、あのプロデューサーの方がいて、うん、そこでオーディションをして、うん、今9人でグループ結成されたんですけど、うんうん、そこでこう韓国合宿で、ね、厳しい戦いに勝ち抜いた9人があの9人グループ作って今歌出したんですよ。分かった。それにギリギリで落ちた子が僕の知り合いの娘なの。すごい。アメリカの。あ、それ言ってた。3人落ちたんですよ。そのオーディション最後の東京かどっかであったんじゃない？それなんか。韓国です。韓国かな。なんか、はい、でも大丈夫ですか？大丈夫かな。でも合ってますか？あとあのそうそうあの、はい、アメリカでアトランタで住んでた子なんだけど日本。顔は日本人なんだけど、はい、それで身長もケイスのアトランタはね、そうそう、で知り合いになった人の娘さんだったのが、はい、多分それで、でそれ9人決まったのが 半年ぐらい前でしょ。いや、もう最近ですね。最近かな、うん、1ヶ月ぐらい前だよね。え、ちょっとずつそれ違う違う言ってない。いやいやいや、で多分そうやと思う。そうやと思う。でもですか、いや、もう何を隠そうね、うちのあの新人の東なんですけど、はいはい、大学時代にダンスで日本一になってるっていう、すごい。実は競技ダンスをしていまして、踊れるアナウンサー。だからここにホームベースがあるんだ。いや、関係ないです。できるんですか西も。はい、競技ダンスとはこれはまた全然別なんですけど。ちょっとじゃあやります。せっかくなんで。曲はどうしましょう。曲、浜中さん歌ってくださいますか。あ、なんで歌うのかそれはあかんて。しかもアカペラやで。すごい音楽が携帯のやつビビって流しされへんのこれ。あ、流したらダメなの。権利上それはちょっとネーム難しい。これだけやってくださいよ。じゃあ手拍子で、はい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 、欲しい。でちょっと落ちまくってますよね。戻してその笑顔で届き本気幸せ。まだですか？どれぐらいやったらいいですか？ありがとうございます。めっちゃ覚えてる。いや、これ全然練習してたわけじゃない。完全アドリブですからね。いや、もうこの間暇すぎて一日中踊ってたんですよね。はい、暇すぎて。これいいパス出したでしょ、これ。ありがとうございます。いやいや、私も西プロすごい好きで。え、誰推しですか？僕ですか？はい、あのリーダーの子です。まこちゃんですか？まこちゃん。あ、わかります、はい、絶対的エースなんで。いや、わかります。まこちゃんもすっごい努力家なんですよ、はい、歌もダンスもめちゃくちゃうまい。そうなんね、トップレベルなんで。憧れます。後でちょっと話しましょうか。あ、お願いします。ケンシンさんと私口半開きですから全くわからないですね。すごいね。すごいですよね。いや、やっぱ僕らだからもう45のね、もうだけど僕はあの一番左端の子が好きだけどね。絶対知らない。名前もない。左端ってほんま分かってるんですか。いや、阪神8対2リード、2アウト1塁2塁、阪神チャンスが続いてます。ちょっとゲームはね、タイガース一方的になってきました、はい。チャンネル増加数もトラバンチャンネルの方が伸びているんですけども、今言ったよ、大きい当たり左にわずかに切れてファール、バッター大山ですか。で、大山の一発も見たいところですけどもね。はい、さあ、じゃあ、もう一回チャンネルの登録者ですか、はい、今のダンスで増えたのかってこと。増えましたか、はい、じゃあ人数見ましょうか。こちらコントロールチャンネルの方が増えてます。これうまいことやってないよ。いやいや、もうなんか本で後で見たら全然ゼロ人だった。いや、ちゃんと100人増えました。じゃあ、さあ、ケンシーさんにも弾いてもらいましょう。いや、踊った甲斐がありましたね。え、ほんまや、踊った。どうしましょう。はい、お願いします。まあ、これかな、じゃあ一番。あれ、違うんですか。じゃあ戻そうかな。いいです、いいです。戻そうかな。はい、はい、では川上さんにも。はい、ズバリ、はい、ファーストキスはいつ。うわ、これ今分かってて弾いたんじゃないですか。ファーストキスね。ファーストキスっていつやろうな、はい、こんなんでも聞きたいもんなんですかね。いや、そんな聞きたいでしょう。いや、でも記憶にないよね。いや、そんなことないでしょ。モテました。モテたでしょ。僕って、うん、中学校の時とかもうそんなんもう無理なんですよ、はあ、もうあの
その浜中君のとこも相当田舎やと思うけど、はい、そうです。僕のとこも田舎すぎて、はい、もうそのなんだろう近すぎるっていうかみんなが。ああ、うん。噂が、まあ、今大山タイムリーしました。あ、すごいですねこれ、はい。どうしますかこの後。はい、いやいやいいですね。いいですね。はい。でまあだから高校の時は逆に厳しすぎて練習が夜の遅くまでねやったりとか、はあ、家帰ったらもう夜中になったりとかして、うん、出会いもなく。え？ないない。あじゃあ付き合っちゃいけないんですよ僕ら。え？高校の時。あダメだったんですか。うん。えじゃあ初彼女ができたのは高校卒業後？うん、そんな感じなんですね。大学入ってから。そうですよね。あら高校3年の夏終わってからのそのあれは、あ、入学するまでね、はい、大学行くまでのね。僕徳島商業っていうところで、はい、野球部あって女子は多いんですけど、はい、質より量っていう感じのね。これまた。これまた。質この短時間に徳島商業の悪口2回目です。早晩からの質より量発言ですから。質より量。だから、それは選びたい放題っていうこと。質より量。選びたい放題。そうよ。じゃあ、明治大学時代のファーストキスっていうと。ね、明治大学。っていうのは、まあ、上下関係がすごいあるんで、そうでしょうね、1年生なんかもう、はい、ほらもう彼女とか言ってる場合じゃないですよね。おもうちょっとだんだん絞られてきましたよ。1年生じゃない、うん、はい、ということはさあ2年生になる、うん、2年生もなんだかんだ下級生で、あまだねやっぱり、うん、で3年生になった時に、さあ来た、さあ来ました、3年生来ました、もう成人してます、はい、3年生になったら、はいはい、ちょっと監督さんが変わって大学の、はい、でねそれまで下級生とか上級生っていう差があったんですけど、はい、3年生になっても全員平等だってなって、あ、せっかく2年間耐えてきたのに、そうこっから自由に、ね、時間が作れると思ったのに練習最後まで、で学校もちゃんとこう後輩に行かせるんじゃなくて自分が行って出ないと単位取らさないっていう感じになってきて、結局4年間もずっと同じような羽目になってきて、あれちょっと待ってください、なんかどんどんいい、もうプロ入りそうになってますよ。まあその前どっかあるんでしょうね。聞きたいな、はい、まあでも僕も海ですよ、海、海ですか、海、うん、どこですか、徳島の徳島じゃないですか、一緒じゃない、今までの時間何やったんですか、返してくださいよ、質より量言うんです、徳島の浜中君は多分南海フェリーの和歌山港だと思うんですけど、僕は徳島小松島港の、徳島小松島港、はい、やっぱ海ですね、海なんですね、ファーストキスは海なんですね、そうか、さあ、タイガース戦なんですけど、ちょっとねまたこれ7回ビッグイニング4点入りましたね、今4点入りましたね、はい、じゃあちょっと東さん、はい、10対2、はい、聞いてしまいますね、8回裏に、はい、大山の2点タイムリースリーベースがありまして10対2、はい、中日ここ調子良かったですよね、そうなんですよね、いいのにね、なんか今日は絶対取らなきゃいけない試合だったかなっていうね、まあまあ終わってるわけじゃないけど、これ7回裏、あ、すいません、間違えた、7回裏にタイガースが4点ですよね、7回裏に4点、失礼しました、8回、これから8回の表ですね、8回、はい、あもうよ、すいません、ね、予想してるよね、ちょっと入らへんやろ、怒るよドラマカットボール、さすがにもう予想してる、ね、まあ、申し訳ありません、登録人数が俺のとこにいきなり400ぐらいバーンって来るよ、怒って、理由は怒ったって言って怒りとか言って、申し訳ありません、さ あ, それではですね、ABC のシャオクの部屋社屋からねお届けしているんですけども、今日後ろのセットがね、はい、非常に手作り感もある中ですね、阪神球団のご好意で、グッズをいろいろお借りしました、はい、はい、ではそのグッズ紹介を、はいはいはい、していきたいと思います、いろいろ出てますよね、はい、今シーズンその選手にちなんでいろんなタオルが発売されていまして、はい、一番最初は7月28日に発売されたのがこの青柳選手のアメヤギさんフェイスタオルです、うん、これ青柳選手が傘をかぶっているんですけど、うん、もうタイガース屈指の雨男、うんうん、なぜか登板する日には天候不良になることが多くてチームメイトからは雨柳さんと呼ばれているそうなんです、うん、はい、これが商品化されました、はい、それからですねこちら今日もホームラン出ていましたが、ジャスティン・ボーア選手のファイアーボールフェイスタオルです。こちらもボーア選手本人がこのデザインを監修されていたそうで、うんうん、ベンチ前で行うこういう
カメハメハファイアーボールポーズのフェイスタオルになっております、うん、はい、それからこちらサンズ選手のハッピーハンズフェイスタオルです、はい、これ昨日売り出されたばっかりじゃないですか。そうなんです、こちらは昨日から発売されておりまして、はい、サンズ選手がホームランを放った時にチームメイトとこのエアハイタッチでこう、はいはい、これを、サンズ選手自身がハッピーハンズというふうに名付けて、こちらもサンズ選手自身がこのデザイン監修しております、うんうん、ということでこれらの商品は阪神タイガース公式オンラインショップ D ショップでお買い求めいただけますのでよろしくお願いします。はい、いろいろねグッズも出てまして、はい、結構売れ行きも好調なので、このハッピーハンズもね持っているお客さんも早速甲子園球場たくさんいらっしゃるようですけども、はい、この売り上げって選手にね一部入るっていうのを浜中さんにね何パーセントが入ると思いますけどね。ね、はい、おはよう朝日ですの本番中にね、私が朝の情報番組で聞いたら、はい、浜ちゃんちゃんと教えてくれないんですよ、いくら入るか。いくら入るかここだったら言えますけど、ね。はい、お弁当とかもそうですよ。あ、浜中プロデュースなんとか弁当みたいな、あの矢野監督とか出てるじゃないですか。ありますよね、はい、そういうのも売り上げただけこう入ってきます。あ、でそれはあの知らない間に振り込まれてる。知らないや明細はちゃんと来てます。何枚売れたっていうのも全部あの書いて。年俸とは別に。年俸とは別ですね。あ、はい、結構な額ですか。結構、いやそんな、でも何パーセントかですよね、まあ、タイガースはすごいね、そらグッズでお客さんがあれ、ドラゴンズはそんなに。そんなにですか。個人っていうより2つ一緒、二人で一つみたいな。あ、なんか損しないようにみたいな感じ。それでどう入るんですか。まあちょこっとなんか数パーセント、数パーセント、数パーセント、数パーセント。メジャーはどうなんですか、そういう。メジャーはね、あのすごい高いやつは高いですよ。へ、うん、あのメジャーも確かそういうメジャーこぎってくれたと思う、なんか。そういう風に。小切手ってね、あの大げさなもんじゃないですけど、はあ、儲かった分のサインしてこれっていう、ちゃんと、うん、あれですか、やっぱメジャー行ったら年俸上がったんですか、健信さんは。メジャーはこういうグッズというよりも、はい、こんなグッズ系じゃないんですよ。なんかカードにサインしたらいくらとか、はい、あ、そうなんですか、うん、そういう系ですね。へえ、うん、いや、トータルの年俸の話を聞きたい。あ、上がりました、やっぱり日本出て。いや、だから言ったような感じじゃないですか。やっぱり向こうはどうなんですか、その例えば勝利級とか、うん、そういう。 あのね、アメリカは日本と違ってそういう、なんだろう、ボーナス的なものはあんまりないんですよ。あ、決まった年俸、契約がもうそれ以上のもの。契約でそのやってる人はいるかもしれないですよ、はい、半年以上メジャーに行ったらさらに5000万とかそういうのあると思うんですけど、うん、なんかちょっとした嬉しいお金とかそういうのはないです。もう決まったらそのままです。なんか、あ、俺メジャー来たなと思った瞬間っていつやったんですか。何かありました。メジャーに来て瞬間は初めてのオープン戦ですよね、はい、自分がピッチャー先発ですから始まる時に、はい、日本みたいにこうやって普通に座ってたんですよ、ベンチで。ベンチで、はい、外野手がどっか、まあ、日本だったら誰かがセンターライトか、はい、ライトからあれレフトライト行くじゃないですか、走ってきますよね。日本のイメージでこうやってボケーと座ったら、はい、その当時のキャプテンですよ、はい、あのアトランタブレックスのチッパー・ジョーンズっていう人がいてね、はい、でその人が「ヘイ」って言って、なんか「レッツゴーレッツゴー」みたいな感じで言ってるから「行けよ行けよ」とボケと言ったら「言う、ドゥンって言って、え、俺みたいな感じで、そしたら通訳がケンシーさん、ケンシーさんから出発しないとみんな出発しないんですよ。あ、そうなん、ピッチャーが最初に行く、そうなのって言って、へー、うわ、これ少年野球とかなんかそういう、なんかそういう時、うわ、来たなここにっていう。おで、国歌斉唱やるんですよ、はい、で始まる前に、はい、でブルペン投げてる時に一生懸命投げとったら急にストップかかって、はい、全員シーンとして脱帽して国歌斉唱、あのアメリカの流れると鳥肌立ってくるんですよ、はい、この時に来たなと思って。ただ失敗したなと思うのは、はい、打たれて交代する時あるじゃないですか、はい、例えば5回途中ぐらい で、はい、でアメリカってこう打たれてもみんな優しくしてくれるし、握手っていう癖があるのでね、はい、そういう習慣があるので打たれて監督が直接来るんですよ、はい、でこう手を出してきたから、はい、握手しようと思ったのけでボール稼いみたいな感じやった。恥ずかしい。すっごい恥ずかしい。みんな見とった。
もうあなんかボール渡してるのなんか見ますよね。そうそう、まあ、メジャーってボール渡すし、終わった後にボールがマウンドに転がってきて、その転がったマウンドのボールで一つだから一つのボールやるって感じです。日本って審判から投げられたり、審判キャッチャーの出してこうやって来るので、はい、野球をしてる感はありますね、少年野球を。久しぶりにいいこと言ったような感じ野球の話をね、はい、で川上さんに質問が届いております、はい、平社員さんから、健進さんのライバルとして意識してた選手知りたいです。それからママレオンさんがドアラと飲みに行ったりしますか。ちょっと待って前提がどうなのかって、ちょっと待って、その最初にドアラ、まあ、ドアラの話は置いときましょう置いときますか。えだからそのライバルはそれはね、さっきも言ったように、はい、まあ、敵チームで上原だったりね、巨人だった上原、はい、でまあ吉野部はね、そうやって高橋吉野部監督もそうだったし、うん、まあそれはやっぱり意識しますよ。うん、いいな巨人でと思うよね、やっぱね。なんか、そうなんですか。あの東京ドームのすごいなんかリッチな雰囲気っていうんだろう、あんな感じで毎日ご飯食べれてるんだと思ってね。ご飯、あの試合前のご飯、試合前のご飯とか。いや、なんえだってドラゴンズも出るでしょ、そら食事は出るんですけど、すっごいお腹いっぱいになるような、なんか何でもあるんですよいいじゃないですか。何が不満なんですか。いや、そういうなんか監督賞も多いんだろうなとかね、あ聞く話によるとすごい多いし違うんですか、やっぱり球団によって多分そうなんですか。ここだけの話、ここでまたそうやって言って僕がポツって言ったら講演をして、いらんこと言うなって言って、巨人から FA で講演かとか、そういう誘いはあったんですか。僕ね、あの FA 取った時にもアメリカ行くってなっちゃった。ああ、そっかそっか。でも巨人今だから言いますけど、はい、ありましたよ。おっ、で僕はアメリカに行くっていうふうなことにもうなってたので、はい、FA 取った瞬間に誰もその日本の球団どこもそういうことはしないんですよ。もうこれでアメリカ決勝行くんだとみんな思ってるから、はいはい、だけど巨人はなんかそれでもなんか言ってくるぐらい、はあ、やっぱちょっとその内容もすごかったですよ。でもいわゆるそのマネーゲームメジャーとしても巨人は対抗できるぐらい、その瞬間のマネーゲームは通用しないですよね、はい、メジャーはやっぱちょっと、はいはい、そこまではあれだけど、そういった他のねやっぱケアっていうことも考えたりとか、すごい優しいっていうか、そう先々例えばコーチもできるとか監督もできるとか、そういう感じではないんですけど、何を言わなんかもうあんまり喋るからやめようやめよう、いやそうなんや、そういうんじゃなくて優しい、なんかこう手配とかもしっかりしてあげますよとか、なんか家族のこともかしっかりし、まあなんかそういう、その当時監督って誰ですか。原監督ですか。原さんだったんじゃないかな。原さんですか。原さんだったらやっぱちょっとね、ファンだったからっていうの、一緒にやってみたいみたいな、ね、でもアメリカから帰ってきた時にドラゴンズ入ったんだけど、その時って自由人じゃん一応、はいはい、フリーだから、この時は僕の知り合いを通じて、原さんが当時監督してる、2011年の終わりぐらいは、はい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 、で巨人にもしあったら来ないかっていう感じのことを僕の知り合いから通じて、でそのなんでかったら、その監督とすごく仲良くて、謙信が原さんのファンだったっていう、サインボールを初めて500円で借金作って買って500円借金して買った、友達が500円もらって、あ借りてですよ、もらってない借りて、あのボール買ったんですよ原さんの。へえ、それが最初ので、本当のボールをあげるからって。へえ、まあ、揺れなかったんですか。でもやっぱ行ってないんでくれなかったんですけどねいやそこでその中1じゃなくて巨人に行こうっていう思いにはならなかった。ああ、もうちょっと思ってたんですよ、ドラゴンズなかったんで、はい、オファーが、はい、どうするんだろうなと思って、僕はまあドラゴンズでも名古屋にはいっぱいこのいい友人もいるしと思いながら出た時に、なんか知らんけど、あの今日ドラゴンになってましたね、なんかでも、うん、やっぱりそれは男気なんですか、最終的にやっぱり中日でっていう、やっぱこう住みやすいですもん、あ、うん、名古屋という街が、名古屋っていうやっぱりあの味噌煮込みうどんがやっぱ美味しいですね名古屋市ですもんね、はい、そうか、あ今中日がね、高橋周平ですかね、タイムリー打ちまして1点返して10対3、阪神のピッチャー馬場に変わっていますが、馬場が1点を返されて8回の表ツーアウトランナー2塁、中日が攻撃中です。それではチャンネル登録増加数改めて見ましょうか、はい、はい、お、あ消えた、あれ出ますか、大丈夫ですか、
消えた一瞬見えましたけど一瞬だけ見せ、はい、阪神は超えてました。あ、来ました来ました。あ、ほら阪神超えた。トラファンチャンネル、ね、800人です、はい、すごい。ハットボールチャンネルも増えてきてますけどね、はいはい、じゃあちょっと浜中さんにカード引いてもらいましょうか。そうですね、はい、2つになって1つしか持ってきてないすいません、たくさん増えたので。お、さあどれ引くかな。2つあったよ。どれ選ぶかな。2つあったよ。お願いします、お願いします。いやもういいよ、そのまま持っててよそんな引くも以前にもめんどくさいよね。いいですか、はい、はい、全力ものまでお願いします。おー、来ました。せっかくこちらそのホームベース、はい、なるほど。モノマネ、何のモノマネするの。誰かのモノマネ。誰かの、まあそうですよね、モノマネを。バッター、バッターでもいいですし、いや今なり呼んできた方がいいんじゃないこれね、もう今なり。え、これ何やるんですかこれ。いや何でも何でも、浜中さんができるモノマネでもいい。まあもう口の喋り方とかでもいいですし、まあ、打ち方でもいいですし、はい、登録してくださった皆さんに全然分からへんかな。できないんですいや打つのって誰もできへんの。お、ここに誰かのやらなあかんのこれ。はい、では、はい、そうですね、もしあの選手バッターを意外と長いねバッターお願いします。今の選手、今の選手でも、いやいや、そ幼少期に見たね、かつての選手でもいいですし、はい、あ、はい、難しいなこれ。これ川上さん得意やって僕聞いたんですけど。いや俺何言ったの。ちょっとじゃあ浜中さん、だ答えは誰か言わずにやってもらいます。で僕ら当てます。あ、誰かを考えますだから逆に分からん方がいい。そうそうですね、難易度はもう浜中さん次第ですから、うんうん、どんな構えだったかな。おおおおお、マパもう言ってもうてるやん。え、分かりました。いや私分かりました。え、ケンシンさん分かるよ。分かりましたよね。特徴掴んでます。分かんないですけど、はい、こんな感じだったかな。はい、じゃあもう一回もう一回、はい、見て見て見て、ほらほら、あー、あらった、ほら打った方向もほら、はい、さあ東さん、え、ちょっと待ってください、行きましょうか。え、わからん、わからない、ちょっと待ってください。え、ちょっと待ってください。え、東さんちなみにどこファンなんですか、プロ野球は。プロ野球は、はい、北海道にずっと住んでいたので、はい、その時はよく日ハム、やめましょうか、やめましょうか、やめましょう、その辺でやめておきましょう。わからないですね、あんま言わん方がいい。え、え、だいたいそんな感じ、特徴掴んでたでしょ。はい、と掴んでました。わかる。これわからないですか。目やってたらわかりますけど。わかりません。はい。じゃあ正解ちょっと浜中さんから言ってもらいましょうか。はい。関本健太郎です。そう。めちゃくちゃ出てきた。この引き具合でわかるかなってちょっと思ったんですけど。そうなんです。あいつここむちゃくちゃ入るんで。そう。そっから出てくるんです。あ、そうなんですね。でこの打ち方を散々やっといて、はい、あの。今年ね、履正社高校でキャプテン務めた息子さんに、はいはい、絶対こんな打ち方したらあかんって言いました。ちょっと雰囲気ありましたよ、息子さんの雰囲気。ちょっと入る雰囲気、ちょっと入る雰囲気ありましたよ、ところは、はい、あ、息子さんの方がよく私は見に行きましたね、今年。そっちなの。いや、浜中さんありがとうございました。すごいね、川上さんの得意やってるの。何を言っとるんだって。俺、あのもう本当に僕ね、あの苦手なのよ、モノマネは。いや、なんか川上さん得意ってスタッフから私も聞いてますけど。いや、見たいなと。このスペースでは無理なんですどんだけ動くするんですか。どんなことするんですか。ちょっとじゃあチャンネル登録方法をおさらいしましょうか。はい、おさらいしておきましょう。はい、はい、こちらです。まずは、YouTube にログインしていただいてから、うん、カットボールチャンネル、はい、もしくはトラバンチャンネルに入っていただいて、うん、この赤いチャンネル登録というこの文字をタップすればこれで登録完了になります。もうたったこれだけですので、どうか登録よろしくお願いします。うん、はい、お願いします。お願いします。試合が早いんですよね。8回の裏タイガース攻撃時、10対3タイガースがドラゴンズをリードしています。バッター坂本です。で、中日ピッチャー浜田に変わったんですかね。まあ高校時代ね、もう名古屋中を全国を騒がせた左ピッチャーでしたけど、うん、ちょっとプロ入ってから苦労してる感もありますが、いろいろフォームを変えてね、モデルチェンジしてね、ちょっとサイドっぽくしたりとかね、でも浜田投手は初めて先発して初めて完封したのが僕のおかげなんです、はい、え、ほう、というのはタイガース戦で僕が投げる試合の日に、はい、もうかずっとその腰ずっと悪かったんですよ、はい、開幕してから、はい、でもいい加減も無理だと思ってキャッチボールもできないと思って、はい、試合前にもすいませんって言ってもう投げれませんって言ったら、ちょうど浜田投手がリリーフピッチャーで待機されてて、はい、で
試合始まる1時間ぐらい前に、はい、当時森ピッチングコーチが、はい、おい行くぞって言って、はい、でいきなり震えながら、無理です僕みたいな感じになって断るんや一回、はい、もうさいきなり完封です、そっから、でそっから3連勝ぐらいしてですね、うん、あそうです か, だか僕のおかげっていうのはおかしいけど、うん、僕のそういう、まあ、縁があるんですよ ね, そうすごい思い出残ってるんですよ、ね、プロ野球ってこう期待されてきて入った選手の花が咲くのも嬉しいですけど、こういう苦労した選手がなんとかこう生き残っていく、はい、このもがいてる姿っていうのもこう勇気はもらえますけど ね頑張ってほしいですよね。ヒゲも生やしてね、随分こうなんか印象も変わりました。バッタ小畑なんですね、プロ初ヒット。えだから藤浪投手同級生になるのかな、 あの年ですかね、藤浪投手、そして高校ビッグ3って言われてたんですよね、はい、藤浪投手、浜田投手、大谷、あそうか大谷投手か、そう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 、そうですよ、すごいな。ワンボールワンストライクから3球目青畑打ってファウル、ワンボールツーストライク、青畑の1本も見たいですけどね、初ヒット見たいですね。ねえどうですか浜中さん、ちょっと予感めいたものは。予感でもちょっと今の2球まっすぐ刺されてるんで、ちょっとその2球の間に打ちたかったなっていう感じがしますけどね。追い込まれるとやっぱなかなか厳しくなるので、左対左のサイドスローっていうね、はい、ピッチャーの優位性もあります。追い込まれての4球目、あ打った、あ弱い当たり、サードゴロ、サードは2塁へ、結局おばたはサードゴロでプロ初ヒットはお預けになりました。なんとかバッとにはかろうじて浜中さん当てた、かなり先っぽに当たって結構変な回転したので、多分高橋選手も取るのちょっと苦労してましたけどね。そうですね、ちょっとこう三遊間のね、はい、当たりでしたけど、サード高橋選手がちょっとこうつんのめるような形で取りました。さあ、それではガチンコトークも続けていきたいんですが、お手洗い大丈夫ですか。大丈夫です。大丈夫です。ですか、はい、じゃあ続けていきましょうか、はい、はい、じゃあテーマ、はい、続いてのテーマはこちらです、はい、妄想トレード、はい、妄想トレードです。はい、はい、これは何かと言いますと、勝手にですね、今から阪神と中日の間でトレードを行いまして現役の選手です、でさらに強いチームができるんじゃないかと、お互いにこう弱点を補い合ったらいいチームができるんじゃないかというので、まずじゃあ健進さん、中日から見て、はい、阪神でこの選手今中日に来てくれたら足りないパーツを埋めてくれるのになっていう選手誰かいますか。ピッチャーバッターどっちでもいいです。足りないパーツ、うん、え、もうこちらは誰が放出するとかももう忘れて、とりあえず欲しい選手。阪神ってドラゴンズで今ちょっと困ってるところってあんまないような気がするんですよね。チーム状態も悪くなかったですよね。悪くないんですよね、うん、だから逆にその阪神に活躍しそうな人をもらった方がいいぐらいかなっていう、これからで埋もれてそうな、ほうほう、あなるほどね、ちょっとあの出番がないっていうかもったいないな、阪神の中で埋もれてる選手、うんうん、っていうの誰がおるのか。僕ですか完全に僕じゃないです。どうですか、まあ、ファンも含めてね、はい、結構あの、うん、若い選手入った中にも能力高い選手いるなんてことも聞きますけど、江越選手、陽川選手、中谷選手ってなんかみんな同じに見えるんです。そうですね、僕は、はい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 、そのうち誰かがなんかこうちょっとっていうのがいたらなんかとか、うどうですか浜中さん、そのね、それぞれ、まあ、浜中さんと同じタイプの右の、はい、長打期待のバッターで、はい、江越選手なんかはね身体能力高いってよく聞きます、うん、また練習見てもすごいバッティングするんですよね、うん、飛ばしますし、はい、やっぱもうポイントさえつかめればこう、ね、いけるかなって感じはするんですけど、うん、そこをなかなか覚えないというね、江越の悪さがあるんですよほんま何を考えてるんだということをたまにやってしまうのね、そこでもうスライダーしか来ないやんっていうところでまっすぐピーンと待ってしまったりとか、僕もそういうところであの苦労はしました、江越の場合は。はい、もったいないですね、そういう気持ちね。でも他の球団からしたら多分めちゃくちゃ欲しいと思います、うん、やっぱ守備も足もありますし、守備もいけますし、あとはもう打つだけなんで、盗塁能力もありますし、化ければ本当にすぐもうバッティング練習見てたら2、3億円稼いでるようなバッティングしますから、ね、ああそうなんですか、はい、ずっとあの僕もファームの時、ファームにいる機会が結構多い時、いつもその
妄想トレーの結構一人やったんですよやってたんや、はい、やってたんですね、現役選手だから、はい、うわ広島の堂林が眠っとるな、これ愛知県出身やし男前やしで足あるから、はい、あのなんとかこうドラゴンズもいいんじゃないといいんじゃないかなとか、はい、ずっと思いながら、はい、したらもうこういう感じになっちゃってね。あ、そうですね、今は今年いいですもんね、うんうん、あ、なるほど。じゃあちょっと浜中さんから見てどうでしょう、中日のこの選手、まあ、埋もれてるでもいいですし、今現役のこの選手が阪神に入ればでもいいですし。僕一番最初に思ったのはもう大野投手ですね。うわー、今いいですよね。関西出身ですし、はい、また今それトレード無理やないの。はい、もうそうなんで。もう本来言うんだったら、もう誰も出てもらってもいいですよ。ってなる、誰も出ても、誰、阪神でも誰も出ても。で、僕は、いや、僕も最初思ったね。はい。本当は。誰ですか。藤浪選手と大野選手をトレード。ああ、うん。藤浪大野。はあ。だって大野選手 FA でお金かかるじゃないですか。あ、今年 FA でしたっけ。取れるんですよね。もう FA ですか。はい。そっかそっか。はい。大野投手はいいですよね。でも左の今先発が今、1人しかいないんですよね、阪神が。誰でしたっけ、高橋ですかね。はい。だから1人しかいないんで、やっぱりこう左の先発もう1枚欲しいなっていうのは、今タイガースのね、ところだと思うので。確かにね、関西出身ですしね。阪神ファンでしょ、多分。違うどうでしょう、大野阪神ファンじゃないですかね、大野投手は。意外と巨人ファンっていう噂だけどね。あ、そうですか、うん、あらということはまた触手が伸びてるかもしれませんロドリゲスも欲しいですね。ロドリゲスね、ロドリゲスむちゃくちゃいいピッチャーです。だからそれはね、そんなん言うとったら妄想なんで、それは妄想だったら何でもありになってくるよ ね。もうどうせやらもう、あの、じゃあもう矢野さんもみたいな感じで一緒にみんな監督ごとになっちゃうから、ちょっとじゃあもうその、どういうトレードですか。じゃあもう、あの、ちょっとトレードの話はまあ一旦置いといて、今ね、巨人が現状セリーグ走ってまして、なんとかこう巨人を倒さないとこのまま独走を許してしまうんじゃないかというので、今日は憲伸さんの浜中さんに、もうこれも、もう妄想の極みです、打倒巨人、龍虎打線、この阪神と中日の選手を合わせた現役選手のベストオーダーを組んで、これなら巨人に勝てるよう決めていこうということなんです。ん、まあ、打順もポジションも含めてどうでしょう、現役ちょっと今のメンバーで、ね、今のメンバーでいきましょうか。あ、今阪神1点追加しましたね。木浪のタイムリーですかね、11-3、8回の裏タイガース攻撃中です。今のメンバーでいったらやっぱり一番は近本ですかね。ね、そりゃそうだね、近本ですか、うん、やっぱりポジションはセンター、センターでね、センターですか、はい、でも大島選手も使いたいですよね。ああ、そうや、ほら止まった2番に大島選手でいいんだ。外野ライトでいいですか、巨人に勝つために DH だとかね。DH はダメ。じゃあレフトぐらいにちょっと。レフトね。え、じゃあ1番近本でいいですか。はい。1番センター近本と2番がレフト。はい。レフト。これ一番魅力ありますけどね。ん？この 1,2 番魅力はありますよね。左の1,2 番すごいいやらしいし、ね、うん、はい、4番は誰ですか。そうですね、4番軸決めといた方が、まあ、中日でいうと現状ビシエド、阪神はまあ大山だったりサンズであったりボーアであったりが打つケースが多いです。あ、4番経験のある人が4番はやっぱ決めた。あ、そうですね、うん、でも どちらかですよね。でも外人使うのもあり、外国人も行きましょう、はい、日本人だけ、日本人だけ、いやいや外国人もありで、じゃあもうどっちかというともうサンズかもビシエドですもんね。にしますか、僕の中ではやっぱビシエドなんですよ。ビシエド、やっぱり率も残せますし、うん、はい、やっぱある程度やっぱ打点も、はい、うん、シングルヒットもポジションはファーストしかないですよね。ビシエドファーストがまんまとそうですよ ね。キャッチャーできそうな雰囲気はあるけど、多分おそらく最初はキャッチャーやったと思うんだけどファースト、もうこれでもボーアが出れないですもんね、もう。あ、そうなんで、ポジションかぶりがありますからね、はい、確かに難しい、はい、3番はどう、3番誰が、誰がで阪神ってレギュラーって固定されてるかな、ある程度今は、うん、そうですね、クリーンアップ打つ選手はまあサンズ、ボーア、大山、あとまあ福留選手がベテランでは入ってきたりだとか、うん、これでもサードでかぶるならあの
高橋周平選手と大山被るんですよね。これどうします？これまた難しいんですよね。どうします？でも難しいな。でもそうやな。だって被らないようにいくってことは、でもこれ巨人で巨人そう巨人に勝たないとダメなんですよ。巨人のピッチャーって右が多い。まあエース菅野がね、もう大黒柱右ピッチャーですし、戸郷とかなって戸郷が行きですからね今ね、はい、周平ですよね、うん、3番じゃあ左でいきますか。だと3人続いちゃうよ。でもそうなんですよ、うん、だからそれは思ったんです。それはで周平選手はね、あんまり長打っていうイメージじゃないから、やっぱり6番とかがいいんでしょうね。6番サード高橋、うんうん、あやっぱり健信さんゲームやり込んでるからこう打順決めるの、まあ、輝いてきました、ね、これもしパワープロとかやるんでこうやって合体させる昔あったんですよ。ファミスタでも合体できるやつがファミスタ結構ゲーマーなんですね。はい、2球団で2球団であったできたんですよ、はい、選んでたんですよ昔、うん、さあ、ポジションでいうとファーストサード決まりました。外野2枠埋まってます。キャッチャーはもう梅野しかいないですよね。まあ梅野なのね。キャッチャー梅野、はい、キャッチャー梅野。打順どうしましょう。8番キャッチャー梅野、はい、あとどこですか、ね、セカンドとセカンドはでもこっちは阿部か今いないんですもんね。阪神は糸原がいないんで、そうですね、まあ、木浪なのか上本なのか今の現状ですもんね。そうですね、なったら阿部選手ですね、はい、阿部選手、ね、阿部選手、はい、右バッターどこに入れるんや。まあ、左で来てるこの3番を打順どうするか、まあ、阿部選手ならばどうなんですかね、まあ、とりあえず一応埋めといて後で打順交代することもできるんですか。わかりました。じゃあそうしましょう、はい、じゃあ7番に阿部選手入れといてください。セカンド阿部、はいはい、あとはだから平田のライトか、あ阿部選手はこの阿部かな、はい、じゃあ大丈夫ですかね、うん、はい、どうですか、と、ポジションで言うとライトとショートですね。ショートはやっぱ強打選手、うん、ちょっと待って、こうなると強打選手そうですね、ちょっとポジション、まあ、打順ですね、どうするか。そうなると阪神のショートは誰が守った。木浪ですね。木浪が基本、はい、はい、であとライトのところにこう糸井を使うのか、あ平田選手を使うのかっていう問題もあるので、はい、だけどこれこうなるともう3番か5番には平田じゃない。あどっちかにね、どうしましょう。3番5番5番っぽいですか。そろそろ地上波は地上波急に呼びかけてくる。あ、呼びかけてくるんですか。勝手にするな言われるちょっとじゃあこれ中断しますかこんなこともやってますみたいな、ね、あで子供もやってていいんですか。再び YouTube トロバンチャンネルとつないでみましょう。皆さん盛り上がってますか。はいはいこのタイミングでねじ込んできましたね YouTube。 あー9回ワンアウトでそうなんです、はい、今ですねこんなことやってまして、はい、これ見えますか、はい、巨人があまりにも走ってるんで打倒巨人で、はい、阪神と中日で勝手にごちゃ混ぜ打線作ったらどうやったら菅野を攻略できるかで盛り上がってました。ものすごい空想してますねいやもうそれでも健信さんと浜中さんがもう、カンカンガクガクやりまして決まりきってないですもんね。決まりきってないんですよ、はい、中日選手なんでいる。中日の選手ね今ね1,2,3,4 人ですね。結構います、結構いますね。じゃ あの吉田芳生さんね、はいはい、今ちょうどショートが決まらなくて揉めてたんですよこっち。あショートどうしましょう。ダート守りはね、守りは強打ですけどもね、はい、ダワも圧倒的に坂本ですね。打率は低いですけどもね、はあ、はい、坂本さん、はい、トレードトレードちょっとマイキュー持ったごめん、そこは木浪をしてね、木浪してない、木浪ごめん、はい、どうしましょうショート。じゃあ吉田さんの鶴の一声でお願いします。木浪、木浪、はい、来ました、はい、はいはい、こんな感じでやってます。わかりました、はい、じゃあ私たちも地上波で気持ちよく締めくくりますんで、はい、浜中さん川上さんお疲れ様でしたすごいな、急に来た声ですよ、びっくりするやんじゃあ木浪もう入れれない、木浪って言うたんで。いやそしたら打順変えますか、ね、1番大島選手にして、はい、1番大島、はいね、はい、で3番に近本選手とか、ああ
いいかもわかんないですね。うん、3番近本。近本で大島選手を1番に入れて、2番木浪ですか。木浪7番に木浪で2番阿部選手とかね。あ7番木浪のどうだ2番が阿部。阿部。はあ、はあははあ、なるほど。ジグザグ座線組めますよね。右左でちょっといい感じになってきましたよ、ね、これねやっぱで5番に平田でしょ。あ平田ですね。だからここが変わって5番に平田が入ってポジション整理しますと1番レフト大島、はい、で2番がセカンド阿部。入れ替えてもいいんですよねここ。8あのちょっとその6、7、8で足が木浪は足、はい、早くはないです。ない、はい、4番ファーストビシエル、5番がライト平田、7番ぐらいに足の速いのが多い。どうでしょう、ね、7番が梅の足速いです。梅の足通りがしないでできない。去年14個しました。そうなんです。でもそれは打順が8番の時じゃないでしょ。あここではないです、うん、だって8番だとピッチャーだから、うん、まあそうですね、走れんもんね、ね、はい、あのね僕ピッチャーからすると、はい、器用じゃないバッターっているじゃないですか、はい、まあ、どっちかって読みが単調な、はい、常にまっすぐ待ちとか、はい、ここでまっすぐ行くわけないやろっていうようなバッターの前に足の速いランナーが行くようなことするとうまくそのバッターもみんなが活躍できると思うんですよ。お足の速いやつで器用なやつが常に おるより、はい、ランナーによってやっぱりそのさっき言った陽川選手だとか中谷選手とか、はいはい、そういう江越選手の前にちょっと足の速くてそのバッターの配球する前にもうランナーのことの配球をしなきゃいけないっていう風になってくるような感じでいくとちょっとこうなんだろう6、7、8ぐらいに。どうしましょうかね。じゃあまあでもいいわな。でもこれでもね、はい、でなんかこうね、右左のバランスも含めて阿部選手は右打ちできますからね。そうなんですね、うん、甘いですよね。ああだから2番なんですね、うん、はい、アウトコース投げると右にポーンっていってあっち向いてホイのように見えるんですけど、はあ、いい打ち方しますね、うん、ピッチャーです。肝心のピッチャー入ってますあ終わりました試合11対3阪神勝ちました。いや大勝です。今日はね、ビッグイニング2つ、6回5点7回4点タイガースが盤石のゲーム運びでした。さあピッチャー、まあ、中日の現状でいうとエースは大野、阪神は開幕投手西、まあ、エース級の活躍です。僕だったら多分もう春人しかいないんです。あ高橋春人、春人はやっぱりめちゃくちゃいいピッチャーですよ。はあ。まっすぐもいいですし。あそうですか。一番良くないですか。いいよね、ストレートが。もうストレートであのキレを持ってるピッチャーってやっぱりいないよね、そんなに。はあ、いやでも東京ドームと仮定すると結構狭い球場ですけど、もうどんどんストライクゾーンに放っていく、うん、高橋春人でいい、うん、やっぱ東京ドームって言ってもね、狭いって言ってもね、かわすとあの失投はやっぱりあの東京ドームの選手って FA 選手多いじゃないですか、はい、FA 選手はちょっとかわしてきたやつやっぱ強いんですよ、力勝負してくるより。へえ、あそうなんですか。であの丸選手も、坂本選手も、はい、やっぱり実際は力勝負でインコースゴーンって入る球とかまっすぐでこう来られるのが嫌で、ちょっと小細工したのが甘くなったのはやっぱりもうそういうのがう、ねうん、もうベテランの域っていうか。はあなるほど。ということは高橋遥人の今ストレートで勝負にとか王のですよね、うん、はい、うん、もうどちらかですよね、うん、もうじゃあどうしましょうピッチャー、まあ、もうこれちょっと阪神勝ったから仕方ないよね譲るわそこは。譲っていただけるんですか。譲る、はい、じゃあ遥人で。遥人来ました、うん、高橋遥人ピッチャー高橋春人、はい、はい、以上のオーダーに決定しました。これいい打線ですね。いやこれはいやらしいよね。いいですね、うん、なんか3番近本っていうのがなんかこう個人的に見てみたいなっていうね、うん、これは何、東京ドーム用ですか。おうこれは東京ドーム用。東京ドーム用、うん、これじゃあ違うやつ。いやまあ一緒なんですけど。なんか変わります。じゃあちょっとこれがこう教え合ったりしたらちょっとまあポジションも含めて
守備の能力も考えてなんですかね。まあでも、まあ、でも安定感ありますこれで。もうライト平田選手の肩と球際は強いですからね、うん、フェンス際は、うん、はい、甲子園ってね、なんかこう甲子園ってなんか思うんだけど、なんかこうライナーがスタンドに入っていくような感じするんだけど、下がってるよね、ギュンって最後ちょっとです、うん、フェンス際がね、はい、少し下がってるかもですね、うん、水はけの問題なんですか？そういうわけじゃないですか？水はけかもしれない。ジョギングしててもなんか斜めになっていく。ああ、そうなんですか。へえ、うん。いやでもこれなんかね、打倒巨人向けていい打線とはいえ、まあ、これが現実になることはないという虚しさも若干感じながらですけども、まあでもちょっとね、巨人が走ってますから、はい、なんとかストップザジャイアンツしないとね、このまま走り切られてしまうのかなと思ってしまうような好調ぶりですけども、さあ、チャンネル登録増加数見ましょうか。はい、現状こうなってます。おお、トラマンチャンネルいった、締めの1000人ありがとうございます。すごい、これ増えた分だけでですからね。はい、はい、でカットボールチャンネルも380人、はい、順調に増加しております。ということはこれは浜中さんに引いてもらえますか。はい、時間ないんじゃない。はい、2枚、はい、でもこれどっち、はい、そんな決め方なの。そうなんです。引くのなくなったの。そうなんです、こんなにね、たくさん。いつからなくなったの、そのシステム。2枚でいきますか、ね、2枚で。あ、2枚で、2枚でいきます。さあどっちだろう。はい、ありがとうございます。はい、あの選手かっこ現役のこんなところ知ってますという何か現役の選手でこんなとこあるよっていうのが、こんなとこあるよ、うん、何やろ、誰やろ。浜中さんでも現役というかね、あのコーチ選手という関係で過ごした人はいっぱいいるでしょ、はいね、タイガースには、まあ、そのあたりで何か、うん、でも近本ですかね。ほう、近本はやっぱりあのすごい勉強熱心なんですよ。真面目なイメージあります。盗塁にしてもすごくやっぱりこう早く来てビデオを見たり、うん、もうやっぱ癖を見るんですよやっぱり、はい、赤星さんとかもやっぱそうだったんですけど、もうちょっとした背中のシワとかの癖で、あの牽制来るかどうかって分かるぐらいの、それのも多分癖をずっと見てる研究をしてるので、やっぱりそういう選手ってやっぱ盗塁になるんだなっていうのもありますし、で途中で赤星さんとちょっとあの、はい、食事させてほしいっていうのを頼まれて、話聞きたいっていうので、去年の7月ぐらいに一回、あのシーズン中ですか、シーズン中の休みの時に、はい、でちょっと、そういう食事する機会を設けさせてもらって、はい、2人でずっと iPad 見ながらあのやってるんですよ。あのここがこうなってスライディングどうやっていう話を2人でずっとやってるんですよ。休みの日ですよね。休みの日に、で僕ほったらかしにされてるからお酒ばっかり飲んであかんかん、もうなんかわけわからないね、2人でやってるからもう、じゃあそのこのシワちゃん、いやいやこっちやでとか言いながら、その時はねスライディングの強さを言われてます。やっぱりまだまだ弱い、強さ、スライディングはやっぱりこう弱いんで、あのもっともっと早くスライディングすれば盗塁 の確率がもっと上がる。スピードじゃなくて、スピード強さ、強さですね、入っていく強さ。なんかちょっとベースより遠いって言われてたんですかね。あ、もっとベースの手前で滑った方がいい、滑った方が早く入れるっていうので、はあ、そもう職人の話ですね。そうなるとね、赤いポルシェを乗れとかそんなんではないんだよね。そんな違いだったんですか。誰の話、赤いポルシェそういうのレッタレッタだからそういうのを話して、こうちょっとやっぱりこうで左対左、あの左とかあの左バッターの打ち方の特徴とかもなんかすごい言われてましたよ、はい、いろいろこうした方が今の感じではいいんちゃうかっていうのは。僕も右バッターなんで左の感覚ってあんまりわからない部分あるんです。やっぱり左バッターの人のこう教えてもらう方がいいかなっていうので、会ってもらっていろいろ話をさせてもらったんですけど、やっぱそれぐらいやっぱ向上心がやっぱすごい近本はやっぱありますね。はい、まあ、そういう意味で本当にこういい機会を設けれたかなと思って、で僕は結局酔っ払って赤星さんに送って帰ってもらったんです、はい、先輩でしょ赤星さん、はい、車出しているって、はい、で今地上波放送が終わりましたんで、今からこう YouTube にね改めて来るお客さんもたくさんいらっしゃるかと思いますけども、ワイワイやってます、はい、楽しくやってます、ただひたすらゆるくやっております、はい、はい、
チャンネル登録者数がどれぐらい増えるのかを競いながら、ここでしか聞けない話をどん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 、浜中さん、そして謙信さんに披露していただきながら、もう2時間半ぐらいやってるんですか、この放送ね。そうですね、6時半からスタートしてます ね。あっという間ですね。もう終わりなんですか、これ。まだです。あ、まだまだ。もうちょっとお付き合いいただけますか。もう早く帰りたそうにしてる。なんか大阪来たら予定あるんですか、なんか。いや、別にない。大丈夫ですか。大丈夫ですか。はい。じゃあちょっとチャンネル増加数確認しましょうか。どれぐらい増えてるのか。はい、おっ、乗った乗った、これは乗ってきましたか、トールチャンネル。このちょうど回、なんか怪しいな。さあ、じゃあちょっと謙信さん引いてもらいましょうか。確認来ましたので、さあ、どれを引くかな、謙信さん。迷うな、これは。お願いします。これは迷うぞ、どれにしよう。まあ、なもうじゃあそれしかないじゃないですか。はい、お願いします。はい、全力モノマネお願いします。どうしてもしてもらいたい。どうしても見たい。もう ABC の総意としてモノマネが見たい。こっちさんのモノマネが見たいということで、だってだ、ケンシーさん、そういう面では器用なんですか。まあ、モノマネ、さっきそのビデオのなんか見て赤星くんが研究生言ってて、はい、言ってましたけど、僕らは、僕はどっちかったらバッターを研究するのに、はい、そのバッターがどんな、ね、とこが得意なん、あ、これなら打てるんだとか、あ、やるモノマネはしてました。あ、だから そのそれをモノマネすることで弱点を、トスバッティング、あ、ネットにこうティーバッティングっていうんですか、はあ、そういうので、へえ、やる気満々じゃないですか。じゃあバットですね。バットの方 で、 ね、バットです。いや、バッターじゃないんだけどね。え、でも、でも、ちょっとじゃあ僕ら当てます、またクイズにします、はい、ね、はい、ちょっとじゃあ謙信さん、え、どこに向いてやるんですか。もうせっかくホームベースあるんで、じゃあ当たります、後ろ姿で。まあいい、あ、ちょっとじゃあ僕ら回り込んでみましょうか。いやいや、ちょっと、誰がおるんだろう。これ どこの球団をやればいいんだ。あ、そんなにあるんですか。一番得意なのは何なんですか。そうですね、一番数多くやられたの、披露したのが、ね、一番自信あるやつから。じゃあ一番自信あるの、はい、これは似てるでしょっていうの。いや、みんな似てないです、基本は。ちょくちょくあれ、僕基本的には全部できないので、仕草とかです。ああ、いいですね、そういう、はい、細かすぎて伝わらない系です。伝わらない。ああ、いいですね。そういうの好きです。でも、行きましょう。まあまあまあ、でもこれは普通に、まあまあまあ普通です、普通に、はいはい、うん、まあこうじゃないですか。はいはいはい、もうこれ分かるじゃないですか。僕好きなバッターなんで、これは普通に、はい、でこのこういう、この普通。え、ちょっと待って、誰かいたな。え、浜中さん分かってます。全然分からない。え、この人がなっていうのは。ちょっともう一回。いや、なんか見たことある気がするんですよ。あえて分からないようなイメージでやってますからね。微妙なラインなんですね。こう。あ、分かった。あ、分かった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 。え、浜中さん分かりました。わからないです。嘘や。え、わかりました。え、ちょっとこれ、答え言っちゃっていいですか。はい、いいですか。はい、和田さん、はい、和田和弘さんですよね。ほら、まあ、最終的にやっぱり中一に来たね。次これちょっとわかりにくいやつ。はいはいはい、これ。お、めっちゃやる気になってるやん。いっぱいやってる。誰この今ので。右バッター、右バッターですか、はい、もう一回やってもらっていいですか。もう一回やるとできなくて。いや、でも誰か。ちょっと照れが入ってくるから。誰かいる気がする。何回もこう。でも見たことあるような気がしますけど。見たことある気がするんですよ。このなんか分かるような気がする。分かったかも。何ですか。今ちょっとオカマみたいな声がちょっとこれ浜中さん分からんの問題ですよね。そう、それは分からない問題。分かった分かった。めっちゃ分かった、めっちゃ分かった。ノリノリじゃないですか。え、誰だろう。ちょっともう一回、もう一回ですか、謙信さん。もう一回ですか。これ絶対、浜ちゃんは絶対分からないかな、ほら。あ、そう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 、ほらほら。見て見て、手見て、手見て。こういう。そう。もういかに、試合中自分のことしか考えてないですよね。自分ですよね。外国人ですか。いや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 、全然分からないです。ねえ、
今もユニフォーム着てますよね。あ、着てる。着てます。うわ、素晴らしい。ほら、これ分かるのは素晴らしい。現役のユニフォーム、現役のユニフォームというか、まあ、ユニフォームを着てる。今も戦ってる。戦ってる、はい、戦ってる、戦ってますよ。いや、これ分かる、はい、矢野さん。あ、合ってますか、それ矢野さんでしょ。はい、ほら、矢野さんです。矢野さん全然逆インタビューしてない。矢野さんはあの手袋とあのベトベト感がつ、うん、なかなかそうそうそうこうやってるのはマウンドとか何してんのかなずっとこれといつも思っとってちょっと激しくやりすぎてるんで、こういう感じで、ね、すいません、今モニター見たら矢野さん勝利監督インタビュー真面目な顔ですいません、矢野さん真面目にインタビュー答えてるとこでモノマネしていじってすいませんごめんなさい本当に。あ、いや、でも上手、ま、特徴つくものうまいですね。いや、分からんかったやん誰か分からんかった。いや、でもね、なんかこう、あ、誰やったっけ、見たことあるけど分からんっていう、ね、いや、今矢野さんがヒーローインタビューしてるからなんかちょっとパッと見た時にもじもじ感。いや、レパートリーはどれぐらい持たれてるの。ねえ、いや、いっぱいあるよそら今のなんかはあの別に似てるやつじゃないやつ。それ YouTube やったら結構いくんちゃいます。今度これだけでできますよ、放送、ね、いや、まあ、あのそういうキャラじゃないし。いやいやいや、だから面白いんですよ。絶対楽しいと思いますけどねさあ、今日はもうゲームが終わりました、タイガースが今日は、圧勝10対2、最終的には11ですかね。11対2、はい、あ、3か、11対 3, 3で、今日は11対3で、ゲームが終わっています。ただ今日はね、コラボ配信トラバンチャンネルとカットボールチャンネルまだ続けて配信していきます。はい、試合の後も、はい、はい、では次のテーマいきましょうか。はい、はい、次のテーマは、ね、あれですよ、ね、はい、はい、こちらです。ドン、優勝、あ、優勝、この2文字が欲しいというところですね。そうですね、シンプルなあーテーマで話していきます。まあ、せっかく謙信さんね、今回大阪に乗り込んできてもらいましたんで、はい、うん、まあ、謙信さんが見るタイガースがこのキーワード優勝するために必要なこと、まあ、ちょっと客観的に見たらこうじゃないかなっていうのがあればヒントとしてもらいたいんですけども。タイガース優勝、うん、いや、でも去年もね、最後粘り強くこうまとめてきますからね。連勝してね、A クラス入りましたんで。誰をどうするかとかいうことですか。そうですね、まあ、でも可能性十分ありますよね、このままでも。ありますか、うん、あ、まあ、ちょっと巨人に勝たない、巨人との成績が悪いんですよ、うん、僕ね、まあ、やっぱり終盤になってきた時に、はい、巨人と、まあまあ、そこそこ やっつけなきゃいけないなってなった時、やっぱホームラン増やしていかなあかんと思うんですよ、やっぱり。なかなかヒットでヒットでとかこう1点ずつっていうより、うん、ホームランの威力ってね、やっぱ浜中さんがよく知ってると思うんですけど、やっぱ、あ、そうですね、勢いが全然違いますからね。特に東京ドームではやっぱりホームラン、それ1試合連続完封っていうのはやっぱちょっと、ね、寂しいですよね。1点差っていうのは難しい。そうですよね、ホームランか。だからそれこそさっき言った後輩の高山選手ね、あ、ちょっとこう出てほしいですね。そうですよね、うん、高山選手が出るとなると外野の一角を崩さなくちゃいけませんから、うん、ライトのところですよね。そうですよね、うん、サンズ近本っていうのは外せないでしょうから、うんうん、そうですよね、まあ、糸井選手なり福留選手なりとのここはあの2人があまり出てこないんで、ちょっと心配ですけどね。から伊藤井も足の状態がやっぱ良くないので、ずっとなんか走り方がね、はい、痛そうな雰囲気はあったんで。そうですよね、うん、まあ、でもまだシーズン、ね、試合半分ぐらい残ってるんですかね、まだね、はい、はい、まあ、ゲーム差もねそんなに大きく空いてるわけじゃありませんから、なんとかそこはひっくり返してもらいたい。ホームランが一つ鍵じゃないかというお話をいただきました、はい、じゃあね、カットボールチャンネル中日ファンの方もたくさんご覧になってますから、はい、浜中さんからじゃあこう中日ドラゴンズ、はい、まあ、チームちょっと良くなってきましたけども、今後こうより上がっていくために必要なものこと、ピッチャーが結構整ってきたので、はい、やっぱもう福谷選手も出てきましたし、うんうん、まあ、本当に、大野投手、柳投手、梅津投手も、はい、で若い力もあるの で、 そうですよ、ね、若いピッチャー多いですよね。でまたチーム打率もいいんですけど、はい、やっぱここ一番での得点県でのこうバッティングがやっぱりこう去年からもそうなんですけど、チーム打率はいい割に得点がやっぱ上がってこないっていうところなんで、
っぱりこの主軸のねビシエド高橋とかも平田とかその辺がやっぱりこう打ってこないとなかなか厳しいのかなっていう感じはしますけど、だからそこの鍵が握るのは得点力だと思います。あ、はい、じゃあここタイガースと同じような課題なんですかね、こういかに点を取ってこうゲームを進めていくか、まあ、やっぱりやっぱ打たないと、はい、点を取っていかないと、さっき言ったのは結局優しく言ってると思うんですけど、はい、やっぱりこうチームバッティングっていうかこう左バッターもただ引っ張るんじゃなくてここはしっかりおっつけるとか三振しないバッティングとか、はい、そういうことね、はい、まあ、粘り強く ね、 粘り強くね、はい、そういうバッターがこう出てくるかっていうね、はい、これ真面目な感じになってきたけど、真面目です、真面目にですから、ふざけますか最後だってカットボールチャンネル文句言われたくないですもん僕いい人でいたい、ちょっとそういう、まあでもね、ずっと巨人優勝っていうのもね、ちょっとね、もう、まあ、まあそれはそれでいいんでしょうけども、プロ野球のファンからすれば物足りないところもあるかもしれませんし、ここからもしひっくり返すようなことがあればね、まだこれプロ野球の一つ、はい、特殊なシーズンになってますけども伝説として残るでしょうし、阪神中日ね、両チームに巨人を追いかけてもらってですね、なんとかこう最後まで熱いペナントレースをやってもらいたいなというふうに思います。はい、さあ、これでもトーク全テーマ終了しましたんで、最終チャンネル登録増加数最終結果ご覧いただきましょう、はい、こちらです。すごい、はい、トラマンチャンネル1110人、カットボールチャンネルも415人の増加です。ありがとうございます。ありがとうございます。いやこれ今日だけで1000人以上増えました。こんなにたくさんの方見てくださったんですね。ねえ、本当にどうですか浜中さん、この1000人増えたっていうのは。いやありがたいですよね、うん、いや川上さんのおかげですよこれは。いやいやね、どこ履いてくれたんで多分これ毎日来ようかな健信さんは415人。いやねえ、ね、本当にありがたいです。すみません、もうわざわざ阪神タイガースのねここに来た甲斐があったという。いやー、何言ってんのか。なんとなく心がこもってない感じがしましたけども、大丈夫ですか。はい、何がですか。さあで、はい、皆さん最初にこの今日のねコラボ配信で趣旨説明した覚えてらっしゃいますでしょうか。このチャンネル登録増加数100人増えるごとに一つテーマと加えて、増えなかった方、チャンネルを伸ばしきれなかった方に罰ゲームと、はい、していただくこと。はい、え、ケンさん分かってもらってます？時間あれかな。名古屋まで。今がもうまだ帰る、まだありますから。はい、飛行機が、飛行機飛んでないです。そもそも出ないです。さあそれではですね、惜しくも届きませんでしたカットボールチャンネルの川上健信さんには罰ゲームをしてもらいまーす。何の前、全然知らんかった、来るんじゃなかったな。さっきはもう毎日言ってましたよ。さあ、じゃあその罰ゲームの内容なんですが、はい、はい、川上健信さんモノマネ3連発でお願いします。3連発って何、3人やるってこと。モノマネやらすな、せっかくですから、はい、もうじゃあ限りのモノマネをちょっと、ね、はい、じゃあせっかくなのでユニフォームありますので、ユニフォームを着てもらってですね、はい、はい、どっち切るかな健信さん、どっち切るかな、何これこれは、ね、そうやな、一回見てみたいな、あっちの方、あのね、一回これは確かに着てみたい、はい、ありがとうございます。ね、だって好きやったでしょ昔。そうやね、これちょっと亀山新庄フィーバーの時には阪神ファンやったっていう、これちょっと、そう、せっかくなら、はいはい、これ綺麗ようにくっついてるよこれちょっとこれ入団会見風にちょっとなんかね、お、ではちょっと被っていったらあえてこう、これも本物のユニフォームです。本物、あ、これ本物の、ちょっと待って、ちょっと一つ問題がありそうな気がするんだけど、はい、きつそうな雰囲気が出てきたんだけど、サイズですか、サイズ感、多分大丈夫だと思う、大丈夫か、なんか伸びんぞ、大丈夫大丈夫です、全然意外と、あ、やめてもらっていいですか。いや嘘です、大丈夫です、肘が曲がらんけどな。おおおお、痛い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 、出ました、はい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 、ちょっと救急かと、なんかきつそうな気がするの。おお、じゃあちょっとこちらに出てきていただいて、お願いします。なんかいや、わ、健信さんこれ似合ってますね、阪神来て、あ、似合ってますよ、酔っ払いのおっさんみたいな。さあじゃあちょっとこれ入団会見風にちょっと、じゃあ私がカバサラするもんっていいですか。すいません、なんかこう怒られるパターン、帽子サイズ全然合ってないし。
何をやるんですか。さあじゃあちょっと最後締めのモノマネ 3連発。はい、これいいの、これ怒られへん。ドラゴンファンになりこれが YouTube です。はい、モノマネ3連発。はい、阪神浜田行くしか、阪神の選手で行きます。誰かできますか。これはい、あ、来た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 。もう分かった。これは分かった。もう分かりました。これは分かりましたよ。こんなんで分かっとったら、はい、こんなんで分かっとったらあれやん。こんなんで分かっとっ、まあ、これでじゃああの今の、はい、このいやこれは特徴掴んでますね。あ、そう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 。これじゃあこれで、はい。ね、はい、じゃあ正解は浜中さん。片岡さん。はい、はい、片岡敦史さんです。すぐ分かりますね。すごいね。あの優勝を決めた日2003年ね、はい、ホームラン打った片岡さん。はい、さあじゃあもう一人。あと、いやあと何だろう。いやもうあれでしょ。そうそうそう、あーそうそう、あめっちゃ似てる。いやこれはもう分かるでしょ。これは分かるでしょ、東さん。これ分からなかったらちょっと、ちょっと待ってください。背筋まっすぐした瞬間に分かりましたけど、ちょっと待ってください。東さんどこファンでしたっけ。日ハム。やめとこやめとこ。ほらほら、矢野さんのほら前の監督、ほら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 兄貴、兄貴、ほら兄貴、兄貴って誰。東さんの兄貴って誰。私の兄貴。はい、私の兄貴。はい、ほら兄貴といえばほらあの人やんか。え、ほら阪神のほら広島に入っててほら金本さん。はい、正解。金本さん、なんか辛いですね今のは。辛かったですね、ですね。本当誰がおるの。ちょっとじゃあ最後ピッチャーのモノマネもね、せっかくやからやっぱり健信さん来てもらってるんで、ピッチャーのものまね。ピッチャー誰がおるんだろう。意外とピッチャーやらないんですか。ピッチャーちょっとじゃあバットをお預かりします、ね。ピッチャー強引やなここら。はい、そうなんです。ピッチャー誰がおるの、はい、と。ピッチャー。ピッチャー。誰がおるピッチャー。阪神。はい、本気で悩んでます。あのピッチャーやんないんですか。阪神以外でもいいですよ。もちろん。阪神以外現役引退してる選手でももちろんいいですし、バッターがいいなやっぱり。じゃあバッターでいきましょう。バッターで、バッターで、はい、バッターでいきましょう。絶対わからない。うわ、いや絶対当てますよ。ちょっとここでじゃあ勝負しましょう。最後絶対当てる。絶対当てます。絶対。あ、あちょあれダメやな、あれダメやな。絶対わからない。あでもなんかおった気がする、いた気がする。え、助っ人ですか。助っ人持っていきますよ。ですよね。行っていいですか。ペタジーニ。いや阪神。阪神。阪神。全然違う。あ、え、他球団もやっていいですか。でもいいですよ。他球団も。はい、まあ、ちょっと最後はドラゴンズ行きましょうか。あ、いいですね、いいですね。さっきの誰だったんですか。ちなみにハンセンかジョンソン。ハンセンか2つ。ちょっと待ってください。自分でも答え分からんのはないでしょ。ハンセンかジョンソン、自分でも分かられてたじゃないですか。ハンセンにおったやん。99年と98年どっちかおったよ。ジョンソンとハンセン。テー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 。中日行きましょう。じゃ中日終わりましょう。はい、ちょっとこれすっきり答えて終わりましょうか、この配信。ああ、もう分かった。ああ分かった。最後できた。これはじゃあちょっと今日ね、見事健信さんに勝った、じゃあ浜中治さんに答えパシッと言って終わってもらいましょうか。最後、はい、今のモノマネは誰でしょうか。辰浪さん。はい、ありがとうございます。はい、正解です。すぐ分かりますね。辰浪さんもね、もうミスターブラボーですから。こうなった時分かってなかったです。あのバット打った後引いてくる辰浪さんのあれかっこええなと思って。ねえ、わー、いや最後締めていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあちょっと前にどうぞどうぞ。最後並んで、はい、はい、どうでしたでしょうか。まずじゃあ浜中さん、はい、
いやもう本当にこう川上さんと喋るの初めてだったんですけど、いや本当にそんな感じじゃなかったですよ、ね、はい、もう川上さんの人の良さが分かりましたし、はい、こういう場を設けてもらって本当楽しかったなっていうのは、ね、いろんな話聞けて、はい、ピッチャーとの話も聞けて楽しかったです、ま、その話でしたっけ。いやいやしたでもタイガースファンをちょっとディスってましたけど ね、うん、ね、いや最後に来たからユニフォームね。いやいや本当に本当に、あ、せっかくでしたらこれトレードということで、あ、そういうことですか。浜中さんにも、ね、これなんかすみません、すごく安っぽく見える。大丈夫ですか。やめてください。変わるために書いてる。これ違いますよ、そのあれじゃないですか、公式のやつじゃないですもんね。公式のやつじゃないけど、はい、多分素材は本物やと思うから、おちょっとドラゴンズはちょっとあの今こう予算的にいやそんなことないでしょ。そんなことない。いや、いいですね。あれ、あ、でもなんか浜中さんも似合ってますよ。似合ってますか。うん、そういうなんかあの応援来る人おるよ、こういう応援の人ですか。応援の人ですか。上司の生ビール抱えてみたいなね。いるいるいる。お、似合ってます、似合ってます、うん、はい、ね、今日はいい機会になりました。本当に、はい、楽しかったですね。チャンネル登録者数も増えましたし、はい、ね、今日一番増えたのがファーストキスの話でしたからね。そうなんですか、はい、あれ海を見て、あれ、かなり海を見て中佐の秋にした。ケンジンさんも結局海でしたっていう。あれも海やったっていうね。近いから近い。昔はフェリーで海挟んで向かい側ですか、はいはい、僕は昔智弁和歌山に行くときは全部船で行ってました、はい、最後試合あのもう、はい、船の時間ないからってすぐもう降参して帰ってましたいや今日は最後まで縦島にね、はい、袖を通してもらって、健信さん本当ありがとうございました、はいはい、一度もなかったんで縦島は。いやね、うん、お似合いですけども、はい、どうでしょうか今後ね、カットボールチャンネルも含めてまだまだこれ続けていくんでしょ、はい、YouTube は、まあ、できる限りこのチャンネルっていうか、はい、ここのドラ番に来ようとは、はい、お思ってません。思ってないんかい。ちなみにですね、今度の、阪神中日戦調べました、はい、名古屋ドームで9月の18から20日3連戦、うん、週末にあります、うん、はい、今度乗り込んでバージョンやります。我々が名古屋に乗り込んで、それいいですね。カットボールチャンネルにお付き合いいただけますか、健信さん。名古屋に僕の基地がないんですよねあるでしょ、なんとかなるでしょ、ね、ちょっと実現するかどうか分かりませんけど、はい、ね、これを機になんかまた楽しいことができたらなと思います、はいはい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。そしてこのトラバンチャンネルなんですが、今日の試合のダイジェスト、この後いち早くお届けします。また ABC が誇ります豪華解説陣にはタイガース後半戦への奮起を流す緊急提言もこちらでご覧いただけるということですので、このままぜひチャンネル、このままトラバンチャンネルでお楽しみになってください。今日は初の試み、チャンネルのコラボ、トラバンチャンネルから浜中治さん、そしてカットボールチャンネルから川上健信さんでした。どうもありがとうございました。お疲れ様でした。タイガース勝ちました。